はい、始めましたー。はいよ。開けましたー。はーい。でした。ゆめちゃん、待機ありがとう。ショットガンしか勝たん。マジそれ。ね、私今あれなんやって、配信いじってるから、さ、ウィンドウ最小なんだけど、オンラインで何をしてるか。エイペックスダメなんだね。できないんだね。早急さん、こんまほ。配信しないからって暴れちゃって。ああ。早く。だからごちゃいわ。あわつきらやチャンネル始まりました。ツイートだけさせて。あ、じゃあ俺もツイートリツイしよう。わこのはけさん、そうきゅうさん、ライヤちゃん、こんまほです。いらっしゃい、いらっしゃい、いらっしゃい。始まりましたと、ぬるっと始まりました。まあ私のガンオンコラボとかもいつもこんな感じだから、いつも通りかな。まだよかったよかった。ツンって始まるからね。風は自分がどこで生まれたかは知らん。始まるから。だが風は誰にも束縛されず支配されない人、それを。まあまあ、今日はゆるゆるエーペックスで。エーペックス。はい、セラフさん、いらっしゃい、こんまほでーす。初見です。こんまほ。初見じゃないでしょ。初見詐欺さん、どこにでも現れる。でも、エーペックスは初見かもしれない。セラフさん、誰、前にエーペックスやってた時ってまだ来てなかったような気がする。なんかアーマーハゲてるんですけど。誰だらお嬢のアーマー剥がしたやつ。私知ってる、多分ね、今言った人。あ、やべ、俺だ。俺だ。よいしょ。はい、オッケー。赤身でもうロビー戻った感じ、まだいる？あ、まだいるわ。まだ、まだいるね。まだ、なんならまだフレンドリーファイア有効のまんまだね。やべやべやべっちバレたし。それバレますよ。まあまあ、まあ、私は今日は配信はしてません。私はゲスト参加ということで、企画者のはずなんだけどね。うん。まあ有効になったし、まったくレース開始。指導されてんな、さっきから。よし。なんだと。そう。誰このカス置いたの？俺です。でも攻撃受けてませんけどね。そうで、真帆ちゃんが、まだエペ5回目ぐらいかな、これで。本日5回目ぐらい。わかります。そうそう。今日で5回目ぐらいだから、全然ね、わからないけど、まあ、うん、なんとか。操作関西なんとか覚えてれば、うん、なんとか多分、まあWSD でキャラが動くのは分かるから、それさえ分かれば十分ですね。まあまあまあ、とりあえず一旦自己紹介しておきますか。そうだね。う、確かに。じゃあまず主催の私からやりますか。アークスターを投げるんじゃない。刺さった。刺さったよ。自己紹介しようと思ったらアークスター刺さったよ。当たると思わんかったと犯人は供述しており、ちょっと遠かったか当たるかなって分かんなかったんよ。ということで、風切紫龍と申します。はい、よろしくお願いします。今撃たれてます。じゃあ魔法ちゃん、どうぞ。私ですね、はい、こんばんほー、魔法だよ。というわけで、不慣れのエーペックス、今日はやっていこうと思います。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。はい、さっきアークスター刺した張本人です。神風雷華です。お願いします。よろしくお願いします。よくいける。あれあれ、魔法ちゃんだった。あれ魔法ちゃんだった。チャンピオンになるまで眠れない配信者です。ナイス手裏剣、ありがとう。アークスター任せろ。ライアちゃん、私がチャンピオンになるまでって言ったら、魔法さんが動いてあげてください。お願いします。やべえ、ガスだ、ガスが。ガス。ということで、今日はカジュアルを、カジュアルをひたすら回していきます。なので、もうほんと、まあ楽しくエペやっていこうっていうコンセプトでやっていきたい。わー、編集決まりました。編集決まりました。じゃねえんだよ。説明しとんねん、こっちは。編集、綺麗に編集決まった。こんな
感じの意味で今今日の趣旨を説明したら撤収されたんどんな世界やねいや動きながら説明してもらわないとねこうなんか世界観バグってるやろいや戦場で立ち止まってるやつなんて撃ってくれって言ってるのもんなんでここ訓練所なんすよまあまあまあということで一旦ロビーに戻りました。やったことないから隊長のプレイで勉強します。マクスナック初見ですいらっしゃ初見ここでも言われる初見かな気がするけど、うん、まあ初見なんだな。あ今日は初見かもな。だからあのうちの配信での主流くんの扱いは間違ってなかったんだね。いじられてるよ。まあね私どこの配信行っても大抵いじられますから。もういいね、全然問題ないですゆめとも3方ファイトありがとうございますレミーさんも頑張りありがとうアメさんもこんばんは神崎さん、こんまほ神崎さん、こんまほです、いらっしゃい、まあ、この準備できたらレディゴを押してもらってやっぱミラージュ決めるかM やね、しゆうくんミラージュいくかなあそう私ねあのこのねパジャマ手に入れたパジャマパジャマをついにねガチャで手に入れましたよいいよねいやダッサいな好きこのダッサいよねあの衣装が好きらしいですお嬢はねライカさんはそうダサいけど可愛いダサかわなスキンが大好きだね一気おじさんが着るあのダサいの着こなしてるのがまたいいんだドラゴンで着こなしてるからミラージュはいや最高だわで特に今日はキャラの縛りはありませんおのおの好きな自由に選んでもらって、はい、で敵を見つけたら気軽に殺しに行きましょう気軽に殺されに行きますチャンネル登録したからありがとうまたねかっこいいシリュウ君だ棒読みアメさんがかっこいいシリュウさんだって言ってくださいましたよかっこよくないんよいじられてるシリュウさんなのよこれなんて読むんだマズさんこんまほですいらっしゃいダウンじゃないね今日はマホさんの配信とあとお嬢のライカさんの配信の2つでは視点がありますので、はい、ぜひ見てくださいはいぜひぜひうまいかどうか置いといて面白いことは保証しようゼロさんコンマ法はいゼロさんいらっしゃいコンマ法です、うん、あのパスファインダーだからメカ魔法だ初見だけ上下関係が分かるオープニングだったよくあの分かっちゃうほらすごいね、オープニングで上下関係分かる配信なかなかないからねいやー面白お三方頑張ってアムさんありがとうパスファインダーにしよう OK とりあえずミラーアムさんパスファインダーが使えるわけないだろパジャマなんだよこれから寝ます寝るついでに戦場行きますってやつなんだよ、ね、寝まきだよねどう見てもこれはマジ敵を想像するバンガさんで行くんですね私は大砲よ OK じゃあショットガンは今日も火を吹くぞ今回の、ね、明らかにね初心者のねこのパスパタスキルゼロだからな目標遊んでるだけであれなんだよまあ朝ゆるく目標ワンパーティー潰せたらいいなっていうここから来ました、ね、バンバッグ久々のオリンパスな気がするそうね今オリンパスのローテーションだね私もよろしくお願いしますあの、まあ、アムさんって方がライカさんたちのところからあユアさんもこんばんはみんなによろしくありがとうみんな来てくれてるねあのアカウントレベルだっけあれが12の本当に初心者ですでも私も腕前はね同じぐらいなんよなんかレベルと比例してもね腕前は遊んでる時で経験値もらえてレベルだけ高くなってみたいなとこだからそう言うて俺もねレベルだけは成長してるけど腕前は一切成長しないんですよいやそんな人はゴールできませんそんな人はゴールできませんよ言っとくけどゴールドはシルバーの下の方よあ、オッケー、モザンビーク拾いましたランペ
ランペはマホちゃんかな。うん、どうぞどうぞ。ここだよ。息もらっとくか。ここにあるよ。敵いる？違う。そうかな。何持つか。多分かぶりなしっぽいね。間違えたよね。間違えないけどさ、何をし、何のキャラと間違えたんだろう今の。なんか煙炊いたよね。あ、ロンボ。バーベキューしたい気持ちだったか。あ、ロンボ使うかなじゃ。ピーキー落としてロンボにしよう。Hey Marvin, yeah。あ、マービンかここ。そうだそうだ。カーゴボットの代わりのマービンが。あ、やべえ。ほいほい。わあ、ちょっともらっていいっすか、在庫。もらっちゃいます。マホちゃんも来て。はい。G セカ。ロングボー。これヘビー。あ、マホちゃんほら、これあるよ。どこから取るんだ。ヘビーアモ落としたら40あるよ。ランペ。ランペにつけてもらって。雨持っとくか。ほら、スナイパーマガジン。あと、弾もあった。ナイス。イエー。当たるかわかんないけど、とりあえずショット持っとくわ、スナイパー。ショットボール3。あー、欲しい。いや、みんな使う人なかったらもらいたい。あ、俺使わないっす。センチもあった。あ、やばい、センチはね、当たらない。いや、当たる、ロングボーノが出やすい。俺、センチ持っていきます。はい。で、こっちにね、1ならあるよ。ヘビマガにもある。G セ、リピーター。あ、そうした。マホちゃん、ここに医療キット2個あるから持っとくといいかも。ヘビヘビマガジンめっちゃ落ちてんの。なんか静かですね。一枚でも拾っとくか。拾っとこう。神崎さん、今日は BGM 話。あれエリアと BGM。エリア入ってる。あ、そか、私切ってる BGM もしかして。そう、珍しい。愛されてるね。大抵マラソンなんだけどな。大体リングから逃げるゲームじゃん、エーペックスって。大抵そう。今日は平和。でも逆に平和すぎてもね、なんかあれなんだよね。闘争を求めておる。体が闘争を求める人だ。いやね、せっかくなんかね。リングから逃げるとき、いやいや、マジリングとか言ってるけど、ないならないと寂しいものあるなって。そう、ないならないで暇になるっていう。そう。まあまあ散歩していきましょう。猫さんがおるって思ったら。ヘイマミ。バッテ何本あるんだ。2本あるよ。私はバッテ2本持ってる。お、紫。バッテ。全員紫じゃん。やば。え？勝った。スロットしかおらんくない？みんな紫出すやん。やば、スロットいっぱいいる。じゃあバッテ持ってかじゃあ。じゃあバッテ持ってきます。分けれます。普通に間違えたよね。また煙耐えたよ俺。出た。いつもの。神崎さんこんばんは。マホさんのとこから来ました。いらっしゃい。ありがとうございます。ゆっくりして。最後まで寝てもらっていいですか言うなら。中途半端な。いや、私結構人の配信お邪魔してるときだいぶ暴れる傾向あるけど、おとなしくない今日なんか。おかしいんだ。あ、紫あった。野良の紫。あ、俺もう紫、全員紫よ。すごっ。ここめっちゃ紫ある。お着替えできるね。ワンチャンお着替えできるよ。全部スロットで出したからね。スロッターなのよ。もう紫出せるのはもうスロッターなのよ。スロッターだね、ここに。私たち紫3回に1回ぐらいじゃないよ。基本青か白だよ。あ、まあ強だね。ね、戦える。あ、けどこれ作詞するやつかな。フラグ立てちゃったよね。こっち行かへん。いいよ。送電網、ここら辺が送電網です。私マップの名前覚えてない。オッケー、送電網。送電網開いてないっす。お、え、降りてないんだ、ここら辺じゃ。降りてないっすね、多分。じゃあ痕跡見える、索敵できるキャラ誰も今いないから。そう、そう、私も索敵できないです、うん。あ、バッテ2本落ちてるよ。ここにもバッテあるよ。めっちゃバッテ落ちてる。バッテもらおう。紫のストック。あ、紫、あ、じゃあ金エネルギーあるよ、金エネ。
禁煙沼が。お、禁煙ね、最高かよ。気になったよ。アクスタ持ってこう。そう、マホちゃん投げ物は1個持って。そう、投げ物は持っといた方がいいです。ショットボール、ショットガン持ってる人いないじゃん。俺もショットガン使えない。使えない。なんでみんなショットガン使わんの？使わん。ピエ。ショットガンなんてね、ね、なんてねって言ったら怒られそうだから。ちショットガンに笑うもショットガンに泣くからな、多分ダウンの原因ショットガンだと。とりあえず、あ、今日は弾が出るくらいしか分からなくて。今日クラフトで24が作れます。あ、こっちにまたいるよ、いるよ、いるよ。あった、俺の出番だぜ。ヘイマービン、プロットの出番やで。よいしょ。絶対見落ちとくいそうだもんな、なんか。お、バレスタ標準ストック、オッケー。釣りを。バービン。今回俺、エルスターで行くわ。バッテ4あれば、バッテ作らなくていいじゃん。あの、だんだんなんか、1倍でもいいからスコープないっすか。あ、じゃあ、1倍もらう？いいよ。いいよ、いいよ、24作る、自分で。あ、オッケー。私も今から24作るよ。あ、かけるさんこんばんは、いらっしゃい、クリステってね。今日はエペ、息抜きエペ。お散歩エペ。ウィズナホナスマホ。はい、あの、マホちゃんと一緒。かなりの初心者でーす。いいね、楽しい。まずはね、エペが楽しいってことをまずマホちゃんに洗脳してて。洗脳してで、こうずるずると引きずり込むっていう。ああ、なるほどね。エペ沼にようこそ。エペ沼にようこそ。エペ沼ハマったら抜けられないんじゃない？抜けれるとき抜けれるか。よいしょ。なんかキャラで好きななんかキャラとかできたらもう抜けられんくなったな、私。ああ、なるほど。やっぱりこういうところ。一人があった。はい。本当に人いないね。やばいくらい人いねえや。やっぱ私人しかいないんじゃない、ここもしかして。うちらしかおらん。あと6舞台しかいないっす。本当だ。散歩しかして、まあ、アーマーはそれなりに強いから、まあ、戦いはするんだろうけど。とねー。こっち行くか。タービーの中に潜りますか。こっちいる、こっちいる、こっちいる、こっちいる。オッケー、了解、行きましょう。はいよ。当たんね。だね。久々にシルさん見たからゴッドイーター3やっちゃう。お、いいと思いますよ。いいと思うよ。ゴッドイーター3、私顔だけ買ってまだ手つけてないんだよな、実は。面白いからやって。マスティフ持ってる、持ってる。オッケー。え、どこにいた？ボクシングの方にいた？いや、ボクシングの近くの建物。オッケー。あ、なんかどこだっけ、あのさっきピン刺したじゃん。多分そこら辺なんだよね。ここ。ああ、漁ってたボックス漁ってて、多分中入ったかな、いなくなってるんだったら逃げたか。登れないんだよね、私ね。そう、パ、あのパスファインダーは。まさにグルッ、グラップルでワンと流れ。グラップルで流れるかもね。そう、こうやっちゃえばいいんだよね。あ、落ちた。あ、そうそう。あるある。それ込み。やろ、ここ難しいから。みなさぎだ、なんか隠れちゃったかな。でもね、ここで待ってれば来そうな予感はするんだよね。向こう多分ドックの方か。だからリング外か。ファイトナイトに流れそうだけどな。多分最終ファイトナイト。いや来てるよ、来てるやん、来てるやんけ。オッケー。来てたじゃん。噂をしたら敵来てたやん。ナイス。あと一回炊くわ。あ、ごめん。木炊いて死んだわ。木炊いて死んだわ。前に夢中になりすぎてましたね。ちょっと、ここみんな見すぎてたね。俺、後ろ見なかったわ。後ろ、ガラ空きだぜ、だったから。背中がすすけてたわ。というこんな感
ほんとこんな感じで言ってます。うまくはないんだよね。いやー、やっぱこれだな。とりあえず前に無駄に弾を撃て。よし。そうそう。撃てればよしで、まず弾を出すことができたっていうのね。そう。弾を、まずは弾を出すこと。うん。本当に最初うん。弾を撃つまでもなく。やばいやばい、コーラ溢れる。大丈夫？コーラ溢れる。うん。振ったつもりなかったんだけど。めっちゃ吹いた、びっくりした。いっけなー、一冊一冊いい。オッケー。撮影も、投げに撮影湧いたんだよ。いっけなーい。いや、このフレーズ好きすぎでしょ、最近。もう、もうね、じわるんだよね、このフレーズ。で、このフレーズ気になる方は、ぜひ、ライカさんのツイッターを見てください。いっけない、撮影、撮影は、仕事場に対する、あれと、野良に対する撮影が。現実、そうだな。ついた神やな。撮影公文得意だからね。撮影私何々言ってね。さあ、なんか魔法使いが言ってそうだよな、そういうの。まるまるしてて、もう大変って。私何々だよ、次回なんとかって。お楽しみにで死んでるから。私残業時間70時間超えて、もう大変って。本当やってるやってる。ジブラルタル。ジブちゃんだ。ジルチが演技はしないの。さっきせっかく買ったのに。あ、買ったやん、俺。買ったやん。ジルチが使わないの。使わないの。入るの忘れたわ。あ、ツイッターさん、シリューさんのアバター作ってやったんだ。なんか作ってくれてるらしいですよ。ありがたいことに。すごい。ちょっとさっき人いなかったんで、人いそうなとこに行きますか。あの、激戦区かワンパーかぶせるぐらいでお願いします。オッケー。ライちゃん、こんばんは、いらっしゃい。あ、もう戻ってきたんか、ホテルから。おかえり、おかえり。大変だったね。やば。もうロングジャンプなら任しとけ。任せた。あ、やばい、間違えた。デコイ出すタイミング間違えたからめっちゃ進むよね。あのデコイ速度絶対200ぐらい出てる。でなんかさ、こう下に落ちるときに出したらふわってゆっくり出てきて、こうふわこのギュンのときにさ、このときに出したらね、シューンって飛んでくるよあれ。明らかにあの動きが違うっていう。そうそうそう、チートかなって言われるやつもんな。ててあ、カービィ持った。あ、待って、紫見っけ。あ、ごめん、来ちゃった、癖で。いや、全然来て。遠慮せず来てしまいました。全然大丈夫ですよ。センチが当たるかな。隠す名もあった。ああ、じゃあカービンと交換しとこうかな。アモもある。なんならスナイパーストックもある。え、これスナイパーセット揃ってる？うん、すべて揃ってるね。だからあの、でも持つか。6倍とかないね。ああ、まあ私、アイアンでサイトでいけるから。すごいんだよな。すごい。やっぱでも3倍とかが一番見やすいスナイパー。カービンがめっちゃ落ちてる。一人一本当たる？マホちゃん。はいはい。ランペランペあったよ。あったよ。あったよ。ランペも。あ、青色あるよ。青色。あ、じゃあマホちゃん来て。はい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 。こっちにハボクバッテ2本持った。2本持ったらもう十分。うん。なんか今日めっちゃバッテ見える気がするよ、なんか。あ、3本目見っけた。はい。うん、あ、じゃあ俺欲しいわ。バッテ3本目見っけました。あ、エバチ君あった。よし、エバチ君にします。カバンない人、まだ真帆ちゃん、カバン。バッテ4本目見っけたよ。ここにカバンあるよ。バッテここ中にもある。みんながもうね、スースーしてる。黙って、声切れてない。コンシール&コンシールです。わかる。もうね、あさってたらもう目の、みんなどっか行っちゃうんだよね。でも、わかるわ。そういう考えと、それもだいぶあさるスピードとか速くなった方なのか、なんか、それなりに成長はしてるんだ。はい、タマさんいらっしゃい、こんばんはでーす。いらっしゃーい。真帆ちゃん、これ1本あげる。シールドバッテリーは。はいはいはい。なんか私バッテ4本ぐらいここで見っけてんね。めっちゃ高バッテ落ちてんすよ。ねえ。あ、青色あった、また。
みんな青色にはなれる。じゃあ俺それ切るわ。赤肉も2個ある。バッテも2個2個。大きいの2個ずつ持ってます。 OK 了解。なんか今回回復系なんか物資いいぞ。いいぞ。アーマーでかいな。あ、待って、こっちに持ってあるよ。あ、いいよ、俺も2本持ってる。私も2本ある。あ、マホちゃん何個ある？バッテリーが今なんか細長いの大きいの、うん、大きいのが一つ。あ、じゃあもう一個拾っちゃって、あの端っこにあります。端っこ、あんとね、こここここっちこっちこっち、ね、完全に介護されてるいいのよ、いいのよ。でも珍しく私が先輩面吹かせられる、あのいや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 。あ、じゃあお嬢に任せときゃね、2パほど潰してもらえるからいやいや、まさかそんな腕前ないよ。あ、けど本当今日エリアに愛されてんね。珍しい。でこと一回あれでこんだけ愛されたら、次ドーンとでっかいの来るぞ。やべ、これドーンとでっかい一番遠いの来るぞここも空いてるね。 OK、 スキルサインレベル上がってる。いやー、なんか遊んでたらね、買って上がっていくのやめてほしいんだよね、ほんと。腕前と比例させてほしいな今日ほんとアーマーよく見つけるわ。いや、アーマーとバッテめっちゃ見つけるんだけど。すごいよね。あ、3倍見つけた、助かる。あ、いいじゃんすか。センチにつけた。理想はロングボウ。見て、見れる見れる静かすぎて鳥のさえずりが聞こえるんだけど、エフェクスでどんだけ平和なんだよ。今度忠誠を聞いてない。平和だな、平和だな。ボルト、あ、ウィングマンもあるじゃん、翼男。赤肉もある、赤肉もある。あの直訳、直訳するのやめてもらっていいですか羽男、羽男って翼男ですが何か翼男か、翼男も情緒もクソもねえ、ウィングマン、私翼のとこ飛んでるよ情緒とはOK、 グロータワーらへんにワンパぐらいいそうなんだよね。平和だね。お散歩お散歩散歩よ、平和本当にこんな戦場でお散歩とか平和とか言ってられたり、本当アホなのか強者かどっちかなんだよ多分私は前者です。アホなの。私も強者じゃないんで、あの余裕かましてるアホさん。あ、いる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 。いるよね。あの、いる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 。やばいやばい。当たるかな。え、暴れないで。いたね、動かないで。センチ難しいよな。さっきロングボウばか使ってたから。12。グロータワーに向かってんね。あ、ドーム抱かれた。ここにいる。ジブ割り。こっち側に一人行ってるで。オッケー。上に一人。で、ほんまや。あそこ当たってないよな。センチの偏差どんな感じだったっけな。ジブちゃんこの岩の裏にいる。横詰めてきて大丈夫？沖のせいか。ね。普通のとこからも銃声聞こえたんだけど。こっち気をつけて。ここに行ったいって。別地？別地なんか重い。ここに一人なんかや。あ、いるいるいる。オッケー了解。あ、別地いる？撃たれてん。気のせいか。別地やな。70入った。紫だ、あいつも。いや、無駄にバッテ使わそう。相手の資材を使って使わさせてくる。60、青色。あいつ青色だ、ここ青色。あ、今、岩の方に行った。チアかな、あのシルエットは。ジブちゃんっぽかったけどね。ジブちゃん岩の方にいる。あ、あれは。屋根の上にいた。あ、そことか。屋根の上にいたシアっぽいやつは青色だった。攻めてきそうなね、ウルト吐くわ。ジブちゃんあれが邪魔なんだよな、あのガード。ジブちゃんね、それ、もうそれなかったらただのデブだから。あ、レイスさんもいるやん。あ、ポーター引いた。詰めてくるじゃん、これ。詰めてきそうだね。割った。ナイス割り。あ、テレビ投げられてる。
とか詰めてこないかな。じゃでこいる。ここにいる。あ、やばいやばいやばい。わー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 わわ。見えた見えた。いや、ナイスナイス。お、マホちゃんワンキルした。お、ナイス。どこから来た今なのか。あ、こっちな。マホちゃん、あ、ドーム中入って。はいはい、回復回復して。回復回復。お、お、お、なんかアシスト入ったわ。ちょっと待って、アシスト入ったわ。ナイス。あ、ごめん、後ろから出ちゃう。いやいやいや、メッパリメッパリ。あ、好きだよ。6、3、ナイスキル。ベッチ汚い。キル、キルってる。あ、やべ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 。いる、あっち側の方いる。あの方いる。ダマキコさん、集めてきてる。こっち、こっち。こっち。こっち。いや、引いて。俺死んだ。あ、やった。いやいやだけど、な、マホちゃん、初の、初の。キルできてる、キルできてる。いや、でも、キルできるのすごいで。当たったらしい。よしよしよし。すげえ、この舞台で唯一キル取ったね。いやあ、バトルパス上がった。持ってますな、さすが。伊田さん、こんばんは。いらっしゃい、ゆっくりしてください。キルが落ち着いてる。記念すべきってことは、これまた私ミラーズあれ増えた。どうだっけ、トーカーだっけ。あ、ショットガンキル数増えた。増えてないのか。キルじゃないからか。やっぱジブちゃんやめよ。はい、いや、もうマジ毎回ランダムやってます。なんか毎回ね、ちょっとね、キャラ変えてる。ランダムですね。ランダムにやってるっす。今ミラ取ってる。飽きてきたらあれかな、オフターにするかな。大阪のおばちゃんスキンで。そうよ、そんなのあるんだ。あるあるある。結構スキン面白いよね。そう、あの本当ユニコーンのさ、クソダサいのもあったりさ。本当ね、私ダサいスキン見つけてめっちゃ得意だよ。もうミラージュのスキンのあのちょ、ひらがなでミラージュいいな。そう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 、自分の名前書いてるのやばった。そう。うん、これはね、一目惚れして。そう、ブラハのスキンは、そう、うん、期間限定スキンなんで、今はもう手に入んないんですよね、ブラハ。そう、あの、出身の眼力は。じゃ次ブラハする。じゃ次ブラハする。ブラハする。あの、お昼、あのブラハのめちゃくちゃおすすめのダサいスキンをお披露目する。ダサいあるんだ。いや、多分見たらダサって言うと思う。多分見たら私ですらダサいって。いや、ダサくてよき、いいダサさなんだけど、あの、多分ね、第一声ダサいだと思ってた。第一声がダサい。ワンパ、ワンパかぶるか。ワンパかぶってね。ワンパかぶる。ワンパぐらいなら、なんとかなりそうな気はするけど。でも、パッと奥行って、横に洞窟っていうか、ここ流れてもいい。洞窟行くのもあり、全然。流れてもいいし。ワンパがどこら辺、あそこら辺、ここら辺に降りてる。あ、茶洗い。武器型次第なんだよね、戦えるかどうかは。ほんとそれ。私の場合、あの、モザビでも手に入れば勝ちなんで。今、チェリメットだけ持ってる。あ、ボルトあるよ。お、ナイス。俺、エルスター持った。エルスター持った。エルスター拾った、今。オッケーオッケー。ショットガンのね、ボルト3、あの、ショットボル3だけ拾ってるんで、本体ください。アタッチメント先に。なんでアタッチメントだけ持ってんすか。聞かないと聞かないと聞かない。あ、モザビー買った、モザビー買った。よしよしよし。武器がないのは腐らないよ。でも私も武器がない。今本体拾ったから。武器武器武器。あっち開いてない。敵来そうなんだよ。あ、今監視してます。まだない。よしよしよし。あー、ボス、あ、ウィングマン持つかな、一回持ってみるか。いた。待った。あ、カービンあるよ。いや、俺、エルスターあるから、これでいきます。あ、H コック来た。待った。ちょっと待って、アモがない。外ボルさん。相手、ボセックだ。あー、出た。多分、俺、
ピンさせてもらっていいですか？どこにいるかちょっと。この家に2人いる。あ、オッケー。ボセック持ちがいると。それはそう。ピンさせてもらってな。いや、敵がいいの分かってもね。あれか、あれか。終わった。ナイス割り。青になった。た、うん、くっす。2倍が欲しいね。こうなったら。ねドアに矢が刺さった。ドアに矢が刺さってんだけど、怖っ。めっちゃ怖い。あの走り方どうしたんかな。45、お肉、こいつ、お肉だ。こっちは肉っすね。一人お肉いる。あ、こっちが敵来てる。詰めます。母ちゃん、気をつけて、後ろ、テレキさんおるよ。あった。いいよ、いいよ、俺も行く、俺も行く、俺も行く。やばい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 。2人、2人来てる。お肉って、どっちもお肉だと思う。白とお肉だったから、あ、3人来ちゃったね、こっちに。詰められたね。あ、ダメか、ごめん。いやいや、全然いいよ。全然いいっすよ。なんか、ウィンメン刺さった、刺さった、刺さった。あ、ここでシェル巻いてまーす。オッケー。ここでシェル巻いてまーす。巻かれましたワンノック。ナイスノック。あの、俺もうチャーライ、チャーライしかないっす。チャーライ腰打ち当たるから。当たる強い。よーし猫三本さんいらっしゃい、こんばんはでーす。いらっしゃーい。一枚割ったじゃん。いやー、割った。お肉と割ってたからな。ここで行きたかったな。今の敗因、玉がない。いや、まあ、初動だしな。やっぱ今日単発の日ですね。うん、エペ普通にこういうのあるからね。まあね、あるある。じゃあ、ブラハにしとこう。ブラハ私もこの、うん、固定だな。このスキン固定なんだよな、ほんと。そう、今のはもうちょっとお嬢と真帆ちゃんのところに俺が詰めてれば、うん、3人で戦えたね。確かにかもな。ちょっとチャーライ、チャーライで。チャーライ楽しかった？チャーライ楽しかった。知らない、知らない。ロール遅かったのも。最近ほんとそういうのはもう運だから。そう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 。カジュアルだからな。もう楽しんでなんぼよ。ある意味楽しんでる私たちは勝ちです。まあ、そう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 。そうそうそう。指針の眼力来たよ。まあけどさ、エペやりながらコメント見るのってやっぱ大変でしょ。うん、分散されるからね、言っちゃうけど、もう弱くなっても、そう、でもコメントだとごめんごめんって言い訳するよね。さあ、行くぞ。でもどうですか、真帆ちゃん、エペ久しぶりにやってみて。前よりは打てるのかな。うん、なんかでもすごい当たってる当たってる。とりあえず楽しんでる。とりあえず楽しんでる、大丈夫、大丈夫。オッケー。じゃあ、よきよき。よきよ。それならよき。うん。よしよし。写真の眼力はな、ハイドに向かないスキンだからな。あれ。ああ、ちょっと真帆ちゃん、ジャンプマスター見せてやってくださいや。好きなところ。あ、待って、マップも変わっ、さっきから変わってたな。わっ、出てきて。マップ、全然初めてのマップで全然わかんないんだけど。全然真帆ちゃんの好きな気になる場所とかでいいっすよビル群まずさん助けてどこに何があるの、ちなみに、3パきここは多分いっぱい来てる2パ来てるね2パはもう確定ですねそしたらこの家行きますかオッケーあそこねそう着地してちょっと走りますかどこに何があるかわからないんだけどそう、わかる多分あそこのビル群いたらうちら引かれますうんいいカモが来たぐらいにしか思われないと思うカモがネギと鍋と具材持って買ってきたってなっちゃうからねワンパだったらちょっとね頑張るかなるけど2、3パかぶられたらねちょっと真帆ちゃんベーコンあるよベーコンお真帆ちゃんのキャラクターはビーコンで次のマップが分かるようになります。ビーコンね。ベーコンは食べ物なんだよね。
正式名称教えてあげな。いや、ビーコンです。うちらで通じてこう。初めての動きそういうことね。初心者の。調査ビーコンっていうのがね。調査ビーコンがあって。屋根の上に。屋根の上にあるやつ。そこ、ここにね、あるの。そうそうそう。なんか、ここら辺、ここら辺の端っこからね、登れるはず。猫さん、坊さん、唐突に飯テロしてくるじゃん。この辺から登れるかな。あ、そう、登れた、登れた。ブラハも見れる。ブラハも見える。そう。あ、2人見れるのか。ショットガンボルトと3倍。最下位のグラップルでギュイーンって上登ってくれば。うまくいかないんだよな。そう。最初からキャラコンできる人がすっごいのよ。ちょっと行き過ぎた。あ、過ぎちゃった。ここ、ここの上、ここの上、ここの上。楽しそうやな。俺も仲間、仲間入れてや。普通でイチャイチャしてるんで、あの俺も仲間入れてや。そう、ここ、長押し。そうそうそう、長押ししてればね。勝手に読んでくれるから。一番楽しい要素を使っていかないのはもったいないぜ。やばい。あ、助かります。TY、TY、TY、TY。奪いつしてきた。ただ、エリアはもうこっちなんで、うん、移動するか。移動しますか。もらっとくか。壁沿い伝って移動しましょう。今回めっちゃ真逆よ。ああ。次のリングも真逆よ。通常運転です。いや、これが普通だよね。もうこれが、今までの2000がちょっとおかしかったんだよね。愛され、愛され。うん、愛されすぎてたから。いや、もしかして、真帆ちゃんが愛されてるのかな、女神に。そっちか。女神がリングの女神に愛されてるパターンだよ。そいつらなんか積んでるって敵が普通にいた。私もエバティしか持ってないんだけど。一人ずさーって言ってたな。ほら、本当だ、いるね、こっち側いるね。残り30秒、先行部隊かな。撃ってる。一人？34。白アーマー。下落ちた。でも一人しか来てる気配ないね。復活させに行こうとしたのかな、それか初動かなんかで。ああ、そういうこと？向こう向かってるもん。ワンチャンここ行くんじゃない？わかんないけど。それか違うところのビーコンにまた向かうか。なるほど。左から撃たれた。後ろから？あ、左から。あ、やっぱじゃあ仲間来た？仲間来てんだ。こっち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 別々。別。こっちこっちこっちやばいやばい。もともとこっちにいたやつらだね。こっち行けしょ。こっち行けしょ。岩に隠れよう一回。もともとあそこに降りた奴らがあそこに持って敵見つけたか撃ってこよう的な感じだね。多分詰めては来ないはずです。うん。こっちもいるね、多分。あ、いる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 、ここもいる。これやっぱ人多すぎるよ。私もさ、ショットガンしかないからさ、こんな遠距離戦えないのよ。この洞窟入ろう。いけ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 。戦える状態じゃないです。怖いって。めっちゃ撃ってきてんじゃん。ねえ。熱い。殺意満点じゃないですか。あ、ボセック持ちます。一旦ボセック持ってきます。オッケー。モザピがあった。私今エバチ持ってる。オッケー。何よりましてモザンピーク持っとく。そうそう、何でもいいから持っとく。何でもいいから持っとく。とりあえずね。ボセックな。当たるときは刺さるんだけどな。うん、漁られてない、ここ。ワンチャンあるぞ。いける。いける。いける、オッケー。よいしょ。ほっとくわ、ぽいや。さっきのあれか。まほちゃんと続いてる時のね。ハーボックだ。ハーボックか。いらないかな。この横にアンモも落とした。救急あったやっぱ。ないないか、足らない。まほちゃんバッグがあるよ、ここにダイソーのバッグ。ランドセル？ダイソーのバッグがあります。あ、僕元。ピキあるピキ。ピキ。ライマガもある。タマキポさん、まほさんモテモテだね。ライマガ。お父さんが800スーパーマガ打ってる意味で。本魔法カジュアルですか？猫さん、坊さん、味方と同じ場所あさってもアイテム集まらないから、全部分散して探そう。お散歩してます。ガジュアルだからふざけられてる。お父さんがギャップとニコニコ広告しました。
お父さんにこれここかありがとうございます。標準ですら当てれない私には無理ゲーだわ。ロンボ。あー、ロンボにしようかな。ロンボで、じゃあ3倍置いとく、ここに。弱い。オセックよりかはロンボの方が当たる気はする。しょ。ロンボ当たんのすげえんだよな。もう一撃でかいから好きだよ。撃ってる？あ、つん敵いた。オッケー。撃たれてる？近い？近い。多いね。スナイパーの距離じゃないだろ。おとわさん、初心者感がすごい。あ、よっぽ初心者だよ私。本当に。だけど初心者。なんか EMP 来るじゃん。うわ最悪。撃ってしまうまぞ。やばい、ね。いやあいつなんかあの。あ、ダメだごめん。オッケーオッケー、ルカルカ。ドローン倒せない。いいよ、ヘキヘキヘキ。どこだ？ヘキさん。ウルト入ったから、待って、ね。猫さん、坊さん、チャーライ当てられるなら、ガンオンのゲロビンも当てられるでな。48で。ウルトだけ置いて死んだわ。終わったわ、誰か。嫌な置き土産。誰か割ったわ。ちょっと。今のは難しかったね。そろそろゲーム始めると頑張ってありがとうございます。よいしょ。これもチャーライ的ガオンゲロビみたいバグったんだけど、あれ大丈夫？そうそうそう、ちょっと待って、そんな感じゲロビです。え、なんで？ちょっと待って、一旦再起動していいですか？ごめんな、はい、あれ、はい、ってね、なんかね、パッドがね、言うこと聞かなくなったよ。了解でーす。怖いな。あ、怖いな。聞いた、大丈夫だった。怖いな。怖いな。焦った。あの、初心者感がすごいって、私のこのね、あの、これを見てもらえばわかるけど、あの、初心者感じゃなくて初心者なの。初心表明の初心者ですね。自分の眼力。よし頑張ろう。よしよし、やっていくぞ。ましょう。まあ初回と比べて割となんか戦えてる感はあるね。からね。アペックスとか無理だ。勝ってるとは言ってない。いや勝ちそうなとこまでは最初言ったんだけどね。おとわさん、一人初心者でも他二人が強ければ正規。遠距離がしたいだけで、近距離スナイパーしたわけじゃないね、私。まあまあ。いやで。できれば今日ワンパツぶせればもうバンバン剤。そうね、頑張ってもらって、私もあの、後ろでコソコソして、なんとかなればいいかなって。勝利の香りね。オッケー。何で行く？パスパで行く？パスパでそのまま行きます。はい。でも、あれが使えない。ブラハミッション終わったから、もうブラハじゃなくていいんだよな、正直。おとわさん、後ろからバンバン。ブラハギマッチ終わったから。あ、じゃあ俺ブラハ行こうか。いいよ。次から。そう、あのバトルパスのねミッションのためのね。もうデイリーやるぐらい気楽にやってます。デイリー紹介やってるから、私またなんだけども。いいですよ、もうマオちゃん見せてやってくださいや。ヘビや模型が使いやすい。人らガンオンやってんやぞと。うん、なんだっけ、あの新しいやつっていうのランページだっけを優先的に回してもらってる。了解ね。他の武器使いたかったら全然回すんで、はいはい、うん、言ってくれれば見つけます。ハクスキーさん、わかった。レベルを上げると自分の直感を気になるとことかね、地形、この地形何みたいなところで、そうそうそう、明らかに強敵がいきそうな地形なんだけど、強いかな。あっちでワンパも行ってるね、多分あの緑色の軌道が見えるね。うん、ね、ここ行く？オッケー。多分ここあんま物資ないから、そこ移動する感じかな。そうだね。さあ、ドセンター行きますか。あ、間に合うかな、間に合った。オッケー。お、アイドルスタイル。アイドル。エヴァハチ落とした。早っ。あ、ロンボあるよ。
レクイエム課長さん、さっきからさ、エンクラさせてくれないんだよ、持っても。砂間田さんもあるよ。あー、じゃあもうモテと言ってる、これ。神がモテと言っている。ないない落とします。あ、ないないちょうだい。はい。はい。あーざーす。まあ、ロンボ持った。そうかな。ロンボってこんなやったっけ？あ、こんなやったか。それは自分のスキンを。あ、それは俺仕様です。カタクリ支流仕様です。スキン持ってる武器一人が持つとあれかスキンになる。そう、あの上書きはされないんですよ。お、ランペ。ナイス。9あの301もあったわ。あ、こっちにもランペあるよ。うん、うん、ランペあった。あったあった。で、まほちゃんここに拡張ヘビーマガジンのレベル2がありました。あ、待って、あれはモザビ、モザビじゃないか、モザビだ。よし。いつもの組み合わせできました。あ、間違えた。武器交換するの間違えた。なんか落とせや。落とした？金マガ。おお、エネルギーか。エネルギー。ランペルジ。あ、ショットボールもらった武器か。ブルーシュランページ。誰かに持たれるの悔しいからここら辺に隠しとくね。何を？え、金馬が。ちょっと隠しとくわ。見つかったら面白い。なんだこれはみたいな。嫌がらせは草なのよ。面白す、隠しとくの面白すぎるんですけど。もう隠すしかないよね、どうせ使わないなら。使えないな。保管庫と金馬側って金系は隠す、確かに。保管庫の鍵も遠いから諦めるけど拾われるのやだみたいなあるもんな。お、近くでやってる音するな。うん、交換ここやってる。オッケー。やってるなら行くのもありかな。あ、行っちゃう？静かになった。あ、終わった？終わったっぽいですね。あ、いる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 、ここいるいるいる、走ってた。部屋の中入ったかな？あ、いるな、外の方いるな。あと 10% でウルト溜まるんで。オッケー。じわじわと行きますか。隠してしまえ。オッケー。もう半分減ってる、早っ。え、まだ1だけど。みんなもうカジュアルに殺しに来るからね。カジュアルだもんね。カジュアルに殺しに来るっていう、あなたのパワーワードなんだっけ。カジュアル早い。ちょっと言っとくっつって殺しに来るからね。アーマーがまだ白なんだよな。あ、みんなこっち行った。オッケー。あ、移動した？移動した。オッケー。一人ここにいる。オッケー、一人いる？うん。あ、戻ってきた。オッケー。あ、いるやん。おお、撃たれてる。60。終わった。終わり。60入ってる。ナイスナイス。あ、ごめん。やられた。あれ落としたかったなぁ。惜しい。ここいいで、ここいいんで、ここいいんで。オッケーオッケー。岩の裏か。あー、回復してるか。今、走ってた。詰めてる。オッケーいいよ。爆弾詰めてきてる。頑張れ。まほちゃん、あと70秒 OK。 別班と入れ合ってんだ、結局入れ合ってんな。いやー、奥たん、あれ悔しいな。これワンチャン通るぞ。落とし切りたかったな。助かる。速攻飛行で、まほちゃんをちょっとバナー回収しよう。 OK。 あ、で青色に進化した。ナイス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 。おお、育成できたぞ、珍しい。あ、お嬢さ、ハイドしてて、ここら辺で。オッケー。お、ちょっと魔法ちゃん回収してくるわ。オッケー。助
じゃあ、先に。シュー！オッケーオッケー。ランページ近距離じゃないと恥ばらけます。バレてない。今のところバレてない。やられてるうちは多分ね、そんな。バーカバーカ。じゃあこの暴言のとこだけ切り抜いて悪意のある切り抜きしとこう。悪意満点なんだよ。バーカバーカだけ。今日はこの辺で失礼します。おつまこアンドオツシーアンドオツライカです。ししたおやすみなさい。はい、タマさんおやすみなさい。また来てねー。おやすみー。来てる来てる。ワンバ、ワンバ来てる。オッケー。わった。ナイス割り。上登りたい、上登りたい、上登りたい。行く。どこや？近い？あー、ドーム耐えてる。こっち行って。わった！おやー、早く死んだー。ごめーん。ジブさんはって回復してんだろうな、きっと回復してんね。フラグ、グレネードを投げた。フラグ投げとく。回復してんの、終わった。ナイス。ウルト吐かれたね。マオちゃんファイト。イエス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 ギュフられたな。まあそうよね、もうちょっと離れたとこでテレポ、テレポで生き返せればよかったか。ダメージはなんか無駄に与えたんで。全然 OK。それこそいい。息が。無駄に資材、あれ使わせたんでね。私もそんなに持ってるわけじゃないからさ。いや回復も持ってなかったんで、私は。今日さ、急に目の前に敵いたら焦るよね。うん。どうせる。何もできんくない？何もできん。何もできない。とりあえずシールド割るだけで精一杯だったわ。あれな、わかる。お父さん、マコさんライフラインだし、言うないよ今。ライフラインだ。言うて、うん、フィニッシャーで結構拘束時間長いんで。そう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 。あんまユーチューにできないんだよね。周りに本当に誰もいなくて一人だけって、うん、やるのはありかな。あとは金シールドを持ってる人とかね。ああね。そうそうそう。よしよし。頑張ろう。コメントに従って、ライフラインで次行きます。了解です。そう、真帆ちゃんは、まだまだ、これからエピ頑張るらしいんで、ぜひぜひコメントでね、いろいろ教えてあげてください。私も、ガンオンでは、いろいろお世話になっております。あら、ブラハにしなかったんだ。あ、間違えた。あ、まあ、俺今日バンガーで行くわ。オッケー、じゃあスキャンタコートしてまた木卓っていうあれ。スキャンタコはボフンってやるから。あるある話だ。ある話です。自分のキャラが分かってない。私もあるな、ミラージュ使ってるつもりでデコイド外したらさ、オクタンで走り出しちゃったりとか何回かあるわ。ちなみに自分がジャンプマスターしたくないときはジョートもできますんで、うん、ジョートどうすればいいの、うん、コントロールキー長押しです。フランジさん、こばはうく見て遅れましたが、あ、飛んだね。間違えたね、うん。ゼロさん、今日走るブス一文字派ないのか。サイドボタンの設定、ね、あれだから、サイドボタンになってて、サイドボタン間違えましたね。絶対変えたか。多分、でもなんか、下のところにね、譲渡というか、多分そうそうそう、出てるはずだから。4ボタンと5ボタン間違えたの、マウスの。譲渡しますって言って、シュパーッて出しました。降りた、やったかよ、もう。なかなかいいよ。いいね。ちゃんとそれだけ取ってく。ブラブラ。写真までブラ挟んね。オッケーオッケー。マスティフ。もらいます。玉突き。助かる。フラットラインがあったら嬉しいな。フララまだ見てない。今日さ、一回もフララ見てないんだよね。見てないね。あ、ウィングマン持つか。絶対カービィ、ウィングマンの方が当たる。カービィ落としとく。あ、じゃあ俺カービィ使うわ。本当にね、連射が当たらん。連射武器が死ぬほど当たらん。これ。
プラウラーじゃなくてあれ、ランページスクロール。ランペ用ね、ランペ用にどうぞ。これとこれとこれ。フライトもいっぱいしてた今。ポイ捨てしたよな、あの人。いや、スクルーから拾うかなと思って。拾う前提でね。不法投棄だよ。あれは不法投棄積んじゃうよ。48あるのか。いやでもセンチはいいや、もうスナイパーはいいや今日は。え、48あるならちょうだい。はい、なんか手に握っときたいわ。握っときたいわ、草なのよ。ワタチメント化石が住めるやつじゃん。もう周りから埋めていくわ。センチはあったよ。センチあった、センチあったなら俺上6倍もある。 OK、 了解。48の近くのボックスにセンチの、差し刺さなかったっけ、センチもあるよって。寝てるな。またセンチ刺して48刺したから一応。一応ね、弁解すると寝てますね。砂マガもあるじゃん。あ、拾った。うん、拾う。え、ここどっから来たの、こっちが。あ、こっち側から来たのか。じゃあここに敵がいた。いた、了解。今手は浅と思う。H コックでもいいか、あれだ、H コック欲しい。ここにベーコン、ベーコンじゃなくて、あのビーコンあるから。オッケーオッケーオッケー。お嬢、ちょっと見てくんない？あっち、オッケーオッケー。あ、見えた見えた見えた。いいや、多分ここ誰も来ねえや。あ、通り道だから、ね、でも、通ってくるからな、いずれ。ここでずっととどまってんのは、なんかね。たぶん無理。撃たれてるが。撃たれてるか。ね、ビーコ読んでただけなんですけど。ビーコ読んでただけなのに。おっしゃおっしゃ。びっくりした。後ろ後ろ読んで。めっちゃ撃たれてるやん。真後ろから来とったで。入ったな。当たった当たった。よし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 。あ、どうもこんにちは。あなたビーコン見てる最中に死んだわね。誰かさんがビーコン読んでってよく読んでたんだけど。ごめん。いいっすよ。なんならね、あ、ビーコン見てって言った私がトロールなんで。いや、まさかもうさ、暗くさせちゃったもんね。ここ通り道だからとかさ、ふざけてって言ってたらほんまに来たよ。もうフラグ緊急。一級フラグ建築士いたな。姿な。急だったな。一回奥さんにしとこう。たまにはな、走ろう、もう走り回るわ。これだ、大阪のおばちゃん。大阪のおばちゃん資金できます。超大阪のおばちゃん。奥さんは多分この資金が一番面白い資金だと思う。面白い、なんかだと程よいダサさがある。大阪のおばさんですらこんな格好しない今時。それぐらいしかないな、面白いの。スキンは面白いもので攻めてた。そう、面白いスキン、私面白いスキン手に入れたら、あのキャラ解放とかなんかそういう動機が。その動機が素晴らしい。このスキン使いたいからキャラ解放しようみたいなのでやってたんで。とりあえず解放じゃなくて、あ、このスキン出たからこのキャラ解放しようっていう。そう、いいね。使わんとか決まっ、ほぼ固定みたいなもんだからな。全然あり。よし。こいつは歩くための足じゃない。信用してくれるなら守ってあげる。神々が望む前。あれブラインマンマンタで行くとかさっき宣言した。秒で裏返すじゃん。もう速攻で変わってく。もうそんなこと言ってないから。びっくりした。あ、今日漫画で行くよ、オッケーって思ってない。すぐすぐちゃんの開かれしたな。気分や。気分で行こう。気分で行こう。ナイスナイス、気分や。気分やよ。気分ややよ。むしろ。さすがだな、ほんと。で、ことぶ？はーい。よし、あ、任せなさい。任せた。試練。はっ。あー、オッケー、めっちゃ伸ばすね。伸ばすぜ。じゃあちょっと空泳いでます。泳いでんな。無限にできるじゃん。後ろいないよね。いない
ね、フリーだね。多分みんなもうここ止まりだな。ここで多分みんな大混戦。あー、じゃあ一気に10部隊とかなりそうだね。3部隊って、あ、でワンパ来てない、ワンパ来てるぞ。マジ？じゃあちょっと奥の方行くわ。あ、うん、あ、違う、ここら辺、あ、違うな、ここら辺降りてる、降りてる。オッケー、了解。ちょっと手前の方降りてる。あ、危ない危ない。もうワンパいるっていうのが分かっただけでもちょっと警戒できるかな。やばい、エアガンしかない。エアガンじゃ戦えないぞ。P20 はいらないかな。P20 を発見。 P20 はちょっといらないかも。もしくは45。まだ45がいる。まだソナー叩かれた。 OK です。オッケー。そんな宝だ。結構奥の方にもいるってことじゃん。まこちゃんにそんな宅とかいい度胸じゃねえか、この野郎。あれってどうやるんだっけ。こっちの方から来た。オッケーオッケー。どうやったらやっていいかわかんないから、適当なあれでやっちゃったけど。オッケー。ごめん、私もね、あれ、パッドだからね、わかんないんだね、キーマウ配置が。キーマウ配置わかんないか、教えてもらえない。キーマウでデフォルトだと F キーですね。あまあま先が甘きちょ。あ、エバチくんいた。よしよしよし。聞いたな。でも素動かぶってるんだったらないないとかのがいいんだろうな、きっとな。ドンパチはいきなり始まるから覚悟しとけね。ボセックあるよ。オッケー。ボルトで行こう。あ、間違えた間違えた。また間違えちゃった。ナイス。エバチくんもう一個あった。いけいけ。真の眼力。真の眼力。あ、真帆ちゃん、これありよ。レベル2だ。これ下どうやっていくんやっけな。あ、ここから。怖っ。なになに、トロールかまそうとした。いや、ワンちゃんこれ下海だからね。ここは多分唯一マップに殺せれるとこじゃないかな。そうそう、ワールドエッジの数少ないやりにくるやつだよね。レベル3もあります。あ、ヘビやんじゃん。ここでどうした？パチモンしてました。今パーン聞こえたぞ。ご主人は3回までなら許されるだったっけ。ごめん、私落ちた。あー、そう。あ、おぉ。ナイス。ナイス。マモちゃん、ナイスダイブ。マイちゃん、ここならすぐに起こせるから自分のデスボー回収できる。よかったね、ここで。ごめんね。なんかここぐらいかな、マップに殺されるとこって。割とね、あんまりスカマルデッチは多くないから。オリンパスが一番ひどいんだよな、ほんと。マジで、オリンパス降りた先に地面ないとこめっちゃあったからな。地面なくて終わるか。地面なかった。ランページ。早急さん、これ当たられてるね。もはや魔法さんなのに。ここにいたんだ。何やってんだ。ここにいたんだろ。これいたの降りてて。そこ引いたんだろ。多分ね、私たちが奥行ってんの見たから引いたか。びっくりした。たかれたと思ったらあれか。私。リュウさんの。私よ。いやー。雨だけ拾いたい。違う。とりあえず何かしら拾いたい。でもランプリーヒアバチ。いや、まほちゃんナイス。ナイス、ナイストレだか。あーもう、あ、全然あり。落ちないと面白くない、誰か。割り上がんないから、まさかの下がなかった。ここ初見殺しだよね、本当に。まさか落ちると思わないもんね。多分ね、まほちゃんの配信見てる方はその決定的瞬間を見たと思います。あっての瞬間を。もうみんなで草って言ってるんだ。草って言ってるの多分。何やってんだって言われる。いやでも初心者あるあるよ。あるあるよ。でもベテランでも落ちますからね、マップには。そうそう。うん。落ちない方が珍しいぐらい。一つの芸風まであるからね。確かに落下芸。でデジャブ言うな。デジャブ。なんだ。実は前もやったことあったね。この既視感どっかでみたいな。よし。
わーはーはー、ここにジャンパッ、ジャンプタワーあるよ。あっち行く、オッケー。よいしょ。なんで、あー、そういうことか。いやめんどくさいから。めんどくさいからこれで行く。あ、ドテイト終わって次一人ずつ。忙しいね、ゲームで忙しい。幸せ。私の記憶が出したから。いや、ここ漁らん、大丈夫？初動で漁って速攻どっか行った感じ。落ちたっけ、前にも落ちた、落ちたことはあるような気がするけど。悪夢再来じゃん。ここビーコンあるね。漫画版のナラティブもそろそろ完結する。単行本6巻発売中、謎のギミックに興味を示していくスタイル。先週雪山でも滑落してってたような。あー、ビーフの方か。うん、先週ビーフでも落ちたね。あー、はあ、別のゲームで。あ、でもあれは裏取りしようとして、こっち開いてないっすよ。間違った、オッケー、カンセル。うん、そう、仲間いた。そう、落ちてた。マホちゃん落ちてた。仲間がいたって言われてる。仲間おったな。仲間いたね。拾えない。そうだね、あの選手。言い訳。言い訳大会。金庫の鍵持ってればよかったな。そうね、FF に隠したからね。猫さん坊さん、いくら言い訳しても崖落ちしてしまった事実は変わらないのよ、向こう。FF は高さダメージとかないから、まあそうだね。それと同じ要領で違うゲームやると落下死するっていうのはあるあるだな。しかもあの、BF あれだったんだよね。落下した後にリスポーンできないところに落下したっていう。あらら、やっちゃったって感じ。あとはみんな頑張ってくれっていう。コープモードで PVP じゃなくて。バッテ1本持ってます。バッテ1本あったからない人は持って。確かないよしょ。持って。一人いた、ここに。ハイド？ドローン検知した。クリプトがいるな。一人検知、奥にいるのか、じゃ手前。うん、結構奥。ギリギリの範囲だったから。ああ、それでじゃあ一人だけ検知してって感じか。多分ワンパイいると思う。ワンパイいるね、多分奥にいそうだね。ドローン飛んでるね。一にある。近距離用だ。ドローンうざったいね。どこにドローンおった？下。あっ、ここ。いっ。いった。あ、いった。やば、MP もくれた。嫌がらせきたわ。多分詰めてくるな、これ。あっ、来てる。あ、消えた。あ、はい、剥かれた。こっちが出たー。待った。ナイス。狙割りです。狙割り。頑張れ、マホちゃん。マホちゃん、いっぱいいるけど頑張れ。惜しい。いや、狙われた時あれると、本当に、イラッとする。やばい、やっちゃった俺。いや、0、4、0。やっちゃった。いや、私も何回か40やってるけどね。ピストルだ、ダメージ当てるがミッションあるんだ。猫さん坊さん、射撃の重なったラグで殴るのもありだよ。格闘戦に行くしかないか。拳。格闘ないんだよね、格闘ミッションもね、さすがに。格闘ミッションはないね。うん、あ、ナイフありがとう。ワンミッションからな。そしたらあえてちょっと人がいるとこに行って戦うか、うん、猫さん坊さん、俺たまに写楽性戦ってみる？いいよ、全然。猫さん坊さん殴りに行くんだ。写楽性って。
そうね、ベノン強いからね、普通にね。拳強いから。確か私の、ほんとさっきも歩いたけど、あの私の初キルって確か殴り倒したような気がする。大丈夫。でも、ワットも、たぶん10キルぐらいの7キルはね、拳なんだ。基本拳よね。絶対オリンパスでジャンプガンマさんと絶対ファイトやで降りるもん。猫さん530ダメとかじゃなかったっけな。グーパンって30も入るの。そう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 。すごい。30なんか当たんない球打つぐらいだったら殴った方が早いっていうのはマジである。今はね初期からアーマーついちゃってるから。そうそう、直行お肉だったらもう殴ったもん勝ちみたいなとこあったんだけど。そう。でもお互い様であるけどな、みんなアーマー着てるのも同じなんだけど。同じ状況だから、ね、うん、じゃあ、まほちゃん、ちょっとここに降りられる？ここに？無駄にレコへ投げときます。オッケー。はい、ワンパ確定。猫さん坊さん、相手シャッターだとさすがに分が悪いけどね。だけ魔法のそんなわけないよね。で、4、3パ4、3はいるね。3確定ですね。了解。ここの手前、同じだね。多分ここ入ってるはず。中に入ってる。もういる。うん、上にいる。なので、こっち行きましょう。あっち入ろうか。いった。もうチャーラー。あいつ、なんだろうか、あいつ更新行こうぜ。奪い取ろうぜ、あれ。許せねえよな、あれ。武器なし、あ、テレミット持っとく。ちょっとボール。そうだ、タッチメント拾っとくか。一本見てるからやり合ってるね、多分。やり合ってるから、それを横からチュンチュンしに行こう。いや、カービンしか持ってんで、今。何もない。いやー、武器、すべて武器1個ぐらい欲しいよね。うん、何かしら欲しい。45はまだ戦える武器か。ここに5人いる。ウィンメン。ないオッケー。エルスタ。エネルギーくれ、エネルギー。エルスタもらおう。新しいキルリーダー。待っている。気をつけて。はいよ。後ろから戻する。いる、後ろもいる。マジか。バレた。41。紫。白と紫。白と紫です。ノック。ナイスノック。後ろにいる。後ろにいる。あー、ノック。あー、もう少し。こいつ、もう少し。あ、惜しい。あ、まほちゃん、ナイスファイト。ナイスファイト。あんま進化したんだけどな。お嬢がヘイト買ってくれたから、後ろからチュンチュンできたわ。ね、めっちゃウィングも当たったから。ウィンメン、今日ウィンメンさん刺さる日だわ。お、あと100ダメでバトルはピストルが終わる。お、よしよし。ウィングマンで稼いでいくわ、ピストルダメージは。どうする？マホちゃん的には、まあ、敵がいるとこにわざと降りて、ショートファイトをするか、まあ、エペ散歩して敵がいたらやるか、どっちがいい？どっちでもいいけど、少しやっぱり操作慣れたいから、少し散歩状態でもいいかな。ちょっと散歩しましょう。かぶさないよ。ほんと理想はね、ゆっくり漁って真ん中ぐらいでぶつかるのが理想なんだよ。ぶつかってワンパ潰して、ね、理想なんだよね。ここに持ってきたいよね。これでチャンピオン取れたらマジ取れ高じゃない？いや、きつない？もうスクリーンショット撮ってツイッターにあげるよ俺。ブティアのクリス3かもしんないよ。わ、最後の残り2部隊でワンパだけ潰してチャンピオンとかかもしんないけどね。普通にあるからね、エペってそういうの。そういうの
ルがあるからね。ギリギリまでハイドして隠れて、ぶつかってるとこを横からチュンチュンして、マズさんそれを言うな。ゲームに集中しすぎて操作するのに必死で喋れない。いやまあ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 、あのコラボのいいところを喋らなくても誰かが喋ってくれるみたいな、何でくれるってなるから、うまく利用してね。多分私はずっと喋ってる。ね、ちょっと私はね、あの G でいきます。GG、オッケー。G です。GG じゃねえです。GG は押し置いた人なんよ。そこ打ちしなくて。名前をさっとさ、いいなと思う。面白い。名前で大喜利してるの時々いいなと思う。名前で大喜利。いるいる、時々いる。ここで一旦あさりながら行きましょう。了解です。まあとりあえずデコイ、もし先にビューンって走ってるやつと下に一人ワンパ伸ばしてくるか伸ばさないか、多分ねここに行くと思う。うん、ここだね、機動的にここだわ。あ、ここがワンパあれデコイだからオッケー。ただここまで伸ばしてるのはいないね。まあいないやろ。いないことを願う。あ、でもこっちドームのとこだ。意外とあれだね、流れてくるかもしれない。どうだろう。はい、お待ち。はい、ただいま。はい、はい、着地。ただいま。無防御の過ぎ方。無防御の過ぎ方なんでか。このここ結構割と熱いね。熱いよ。エルスター。エルスター。でもあ、強いしな。青色。ショットボールさん拾いました。ショットガンを見つけたら教えてください。あ、2もあります。ショットガン OK。 リボーションもそう、片立ち目で拾ったならね、使いたいじゃん。まあ、あ、そう、それはそう。それはそう。ヘムロックか。まあ、とりあえずボセック、ヘムロック。あ、ショットガンあった。チェックな、今日刺さんない日なんだよな。どうしよう、インメン、インメンがいいかな。茶洗いじゃん。あ、待ってよ、青いおカバンあるよ。で、ヘビー、あ、私もインメン欲しいから、あれか、持ってた方がいいのか。おせっく、一デジもらっていいですか。もらいました。もう一刀やないですか。返事聞くことに笑っちゃいました。いいや。あ、青アーマー、青アーマーあるよ。青アーマーあるよ。青ちゃん来て。バルハートのブイルヘルム未成な見た目してんな。フラウラ。あ、俺もあったから、青ちゃん来て。フラウラ持っとこ。スナイパーストック。あ、おカバン青色。お、ちょ、私ちょっと青カバン持ってるから誰か。そう、今んとこ全員カバンやね。トリッキーなことしよう。マホちゃん。ん？それちょうだい。これこれこれ。びっくりした。どうぞどうぞ。勢いがすごすぎて。勢いがすごかった。びっくりびっくり。いや、私に茶洗いさせたらもう限界化するからね。チャーライ、チャーライ強いからね、あれ。ほんとよ。私もドーンが当てるようになりたい。あの、チュドーンのさ、チュしか当たんないからドーンが当たってほしいんだよ。あの、カスタムね。チュとかで3とか9しか出せないからさ、ドーンの90とかのダメージが欲しいんだよな、私は。マジで。あ、ベーコンを見れる人はいないね。オッケー。いない。エリアチカ。助かるね。いやさすが、まあれだね、マホちゃん持ってるな。女神様に愛されてる説あるぞ、マジで。人間に愛されてるぞ。とりあえずリングがあったら欲しいです。うん、ちょっとこっち行きますか。ヒストリーミッション早く終わらせたい。あと100ダメ。ヒストリーミッション終わらせたい。リング閉鎖中。
リング近い。あ、まあ、近いから無駄に油断してってるな、うん、でもこうやって油断してると時々あの乗り込んでるから。あと空いてる。おとわさん、自分にあった多分ね、ワンパイいる。さっきお嬢が降りるって言ってた。やっぱそこ流れてきましたね。じゃワンパだから。あ、いるいるいる、屋上いる。まだね、ここからさ、いろんな武器使ってる状態、私は。私今ピーキー当たんない気がする。使ってもいないのに武器の性能なんてわからんからね。チャーライが楽しい時探してる状態か。あ、奥行ったね。オッケー。はい。やっぱこの距離当たんないっす。ちょっと遠すぎですね。だってワンちゃんこの岩は登ったら見えんじゃね。お？見れる？見える見える。はっきり見える？はっきり見えた。3ダメージ。オッケー。3ダメージ。ナイスカスダメ。これもいっちゃう？ほんとちょいダメだね。もう逃げたんかな。私今詰められる武器しか持ってないんだよ、正直言うと。いや、詰めていいよ、全然。行きますか。あ、グレグレ投げられてきた。今、岩場の方から溜まってる。ね、いるな。あ、ここでハリーオーウィンズの手に入りませんね。向こうが近寄ってきてるよ、わ、シアさんのあれだ、厄介。16、青色か。マジか。カスダメ。ごめん。でもね、だいぶ視野抑えてる。割った。一人割ってる。アビリティ封じた。ナイス。見つかった。撃たれてる。投げ物すればったな。相手だいぶ騙されてんね。うん。ヒュー。カスダメ。逃げてんな。一人こっち、一人こっちにいる。あ、青に置き換えしてきた。バルキリーが上行った。あー、オッケーオッケー。多分 裏取りしてくるから気をつけて。はいはい。ここに上にいる、上にいる、真上にいる。騙されたよ。騙されたね。あっちないっすよ。57、21。割った、視野割り。あ、出た出た出た。あ、やられた。マホちゃん、頑張れ。多分あれ、結構弱ってるぞ。うん、だいぶ弱ってる、弱ってる。あ、巻かれてる、今。回復してる、ここ。バリキリ様巻いた。いや、私、なんなんこんな紫に苦戦しただけやん。紫に苦戦して、苦戦しただけじゃん。いやー。え、ちょっと私、ちょっと待って、あの外側、だってピーキーありだわ。30稼げるじゃん。ピーキー強っ。割った。めっちゃピーキー割れた。結構前にいたんだね。あ、詰めてきてた、向こうが。いやー、惜しかったな、今のマジで。割と2人バチバチに戦ってたね。うん、300ダメージ出しましたが。私は全然当たってないんだけどね。ピーキーが刺さりまくりでしたが。あれで1枚割れたら本当にでかかったね。いや、私2回ぐらい割ってるよ。シアさんかバルキリーか何回か割ったよ。惜しいんだよな。割るまで行くんだけど、割ってからのダウンが難しいね。そう、1人ダウン持ってきゃ2対1の構図になるから。そうそうそう、楽になる。うん、今日遠くからディボーション打ってたな。本当。音羽さん、ハボックとディボーション破壊性が強いからまだぶっとして選ばない方がいいかも。そうそうだね。うん。今持って思った。あのハボックっていうのは全然当たらない。ああ、ハボック難しい。ハボックはあの打ち出しが遅いからね。こんにちはした時にどうしても出遅れちゃうんだよね。ターボチャージャーがあればすごーく楽になるけど。ハブオック神派気まぐれだから。気まぐれ。私はもう、あー、なんとか。あのミラージュがデコイが刺さったのは気持ちよかったな。やはりバンバン。一周回ってやはりバンガ。あ、一周回ってバンガさんに戻った。バンガ戻った、戻りました。ナイス。
ミスです。じゃあ今度はこのライフラのバナーに数字刻んでこ切る切る切る刻んでくる、うん、そうアリーナだと数字は刻めないんだよね。さてそろそろ落ちまーまでバトロワで、うん、おつまほう、まあ、いずれでもアリーナできそうだけど、まったねまったねちょっと考えてまーす。いい感じのとこに行きたいからホイッとちょっと端っこの方に行きますね。おとわさんおすすめはヘムロックカール -301。 多分ねみんなこっち行くと思うんだよね。いや伸ばしてる伸ばしてる。ちょっとそれ聞いてないですね。うんここの方だね。オッケーちょっと近め、ね、ささっさささってアイテム拾おう。ヘロック波岩音の祭典の瞬間みたいなの勝ちました。勝ち確勝ち確開発。ショットガンはね結構でかいよ。ヘムブロック落としてます。ショットガンしか信用してんから今私本当に何かしら持った。あーこっちロンプあります。エルスターあります。金マグあります。あ、金マグじゃない。金マグ。あ、ボルト、ボルト。ヘムロック母単発にも切り替えられて便利よ。どうやって上行くの？え、階段で登ったよ。あ、階段そっちか。中にあるよ。ロンボ持つかな。ロンボも。あ、こっち反対側いますね。了解。漁ってるな。あ、飛んだ。バレキリーかな、あの飛び。ロングボウ発見。ただ。飛んでないか。あ、ボックスになった。ボックスになった。ボックス割った割った。あったな。あさってるとこなんかちょっとこすったら割れちゃった。あいそう。バラマスの方がいいのはあるかもしれない。あ、チャーライあるよ。あ、チャーライ。やり合ってるの面白いな今の。じゃ今のちょっと割っちゃった面白かった。気持ちよかったな、終わるの。おとわさん、ライトマシンガンって段数が多い。見事。ナイス。やっぱこれ、スコープのナイフが当たり切ない？マジで。スコープを発見。スナイパー用よ。6か。これ欲しい。どうぞどうぞどうぞ。私って6見えないの。6しか見えない。1、2もらった。あ、違う。え、これ何 ?6 だ。あ、これじゃない。1、2と思った6だった。外す。これ、あ、このシルさんが拾うって言ったやつ、もしかして。うわぁ来ないでくれますか。違う、私てっきりさ、あの、色が水色だったからさ、あの、一義かと思って、よくなった。覗いた瞬間びっくりしたんだけど、チカチカチカって。ランペ。お、おはちゃんの。ランペ。やっべ。撃たれてる？大丈夫？大丈夫、平気平気。やばいかもね。あれ？いや、いや、他の二人に欲しい武器伝えておくのもてよ。うん、あ、一応ね、あの、欲しいなって武器は、ではあるんだ。へい。うーん、撃たれてる、ごめん。私の袋いっか。3人いる。ごめん。ここ来てるな。建物おるな。おとわさん、これはしょうがない。瞬殺だったね。終わった終わった。ノックノックノック。ナイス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 。あ、来てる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 。おとわさん、交通事故みたいなものよ。マルさん来てたわ。バナで回収したわ。ナイス。バスのことを置いて。待って待って、一旦一旦。バルさんが、バルさん。なんか、ロックオンしてる。うん。あら、あ、3人いるね。しちゃったか。レースさんも復活しちゃった。いや、もうノックするとか満足です。うんじゃねえんだよ。おとわさん、F 聞いて敵の位置を教えられるよ。感じがあるから、よし。そうなんだよね。F キーなんだよね。おとわさん、
死んでいる時か、それで支援してあげられる。いやまあ、そこも被ってればね。なんだそれ。なんだそれ。こんにちはじゃねえんだよ。開けて。開けただけやね。でも草薙が。面白い。開けて閉めた。バルさんが微動だしたの面白いんだよ。なんかバルさん動かないんだよ。武器も構えてなかったからね。こんにちはだけど、おとりじゃん、もう。完全に。完全におとりだったな。今の面白い。面白かった。さすがやわ。開けたらちょっと何よみたいな感じでこっち見られてて。あ、すいませんと思って。武器は間違えてませんぐらいなの。すいません、間違えましたみたいな年下が。なんかじゃあカラオケの部屋間違えつくのは関係つくよ。そう。そのくらいの気持ち下がったぞ今。ああ、めっちゃ顔ツンってな顔にしてた。顔になったね。誰こいつぐらいの声だと思う。ああ、分かった。ちょっと散歩しよう。いいよ、お散歩しよう。いや、お散歩しようと思ったよ。思った以上にみんな来てたみたいな感じだもんな。うん、できるだけ端っこ降りたら案外端っこにみんないたっていう。みんなピクニックしたかったんだよ、やっぱ。ね。外から内側に行こっかなと同じルート考えてたんだろうね。お。と言って、真帆ちゃんはまだ操作慣れてないから、操作慣れるためにも。そう。ね。お散歩しましょう。散歩しましょうか。よしよし。次こそはキルまで持っていきたいね。一回キル入っノックまでは行ったんだよね。そう、ノックしか行ってないよ今日。アシスタントとかノック、でもノックは行ってるからね。一人は潰してるから。あ、消えます。マホちゃんやる気だね。ちょっと待って、この辺もやばいから。いやいいよ、来てるかな。そしたらこっち行くか。こっち多分いないね。オッケー、オッケー。この家のあたり行こう。はい。普段フリーだよね。うん、多分フリー。めっちゃこっちは敵いるから気をつけて。先の奥の方の大きいお家行っとくね。ちょっと明後日から行こう。やっとフラトラ見つけた。エムロックとハボックさん。初動武器にしてはちょっと厳しいやつ。カバンが音羽さん、弱視視線差半分運みたいなところもあるし、気軽に行こう。だってカバン持ったら結構でかいね。エムロコさんどこにあった？エムロコさんなんかおすすめされてたな。エムロコさん、エムロコさんね、この中にあった気がする。2階に落とした。はいはい、ちょっと部屋1個しかないっけ。ないのか。あ、後ろか。よいしょ、どうも。後ろ音羽さん、ごくまれに切れる人いるけど身内だしね。エルスター 30-30。 ヘムロクハボック、フララ、フララはある。私ヘムロクからフララに変えようかな。持っとけばチャラいように。何、あ、俺もう持ってるっす。あ、持ってんだ。本体はない。本体ない。本体はない。じゃあなんか私持っとく。あ、エバッチ。あ、待って、じゃあこっち。エバッチとマズビもある。今の高さはなかなかビビるよ。そう、ビビる、わかる。降りるとき、高いところから降りるとき。高っていう。ダメージ入んないの分かっているんだけどね、ビビる。ビビるよ。さ、こっからどうしようかな。瓶面があれば瓶面使うかな。まあ、それだけ漁ったか、ここら辺。おとわさん、ライフライン青いコンテナで追加のアイテムもらえるよ。一旦こっち行く？ジップ使っていこう。なるほどね、こういうの入ってるんだ。はいはいはい。あー、ライフライン使うだけの。そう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 。隠し物を発見できるんです。あるんだね。拡張スナイパーマガジンを発見。
レベル2よ。よいしょ、これで一旦先に線。開いてない。オッケー、アサロー。手前は開いてません。開けずしてこう敵を引き寄せる作戦だったら知らないけど。あるからな、普通にそういうの。そうそうそう。あ、そのかスナイパー系は持たない。エネルギーいる、エネルギー、エネルギー。肉ない人、赤肉、色キットない人、ここに置いとくよ。1個ある。オッケー。マホちゃんある？赤色の全然ないかな。オッケー。拾っちゃって拾っちゃって。ここに。そちらに向かってます。いいよ。いいよ、ゆっくりで。ゆっくりでいいよ。エバチに持ってこう。なんかエバチしか見てないな。マスティフ見てないね。なんか。マスティフ結構見てないね、今日は。ね、私もエバチばっか拾ってる気がする。イキエバハチはよく見る。これが物欲センサーか。俺も言うて船っぽい。久しぶりに持ったな。なんか本当に欲しい欲しい武器ほど手に入んないんだけど。本当な、それな。ある。本体は、本体もある。あ、本体ないっす。チャラいないっす。いや、持ちし、あ、手に入れたいなと思ったんだけど。違う。ランページあったよ、まほちゃん。48。アタッチメントしか揃ってないんですよ。本体。本体。本体私も見てないもん。大丈夫か、まほちゃん。なんかジュージューしと、なんか、色探した。なんか焦げ臭いぞ、大丈夫か。焦げてる。あれどこだ、おとわさん、そこはあかん。笑う。落ちたの。なんか、マジ、ウィンメン欲しいって言ってからウィンメン見なくなるし、なんだ、物欲センサーって。ほんと。欲しいって言った瞬間から見なくなる、やめてほしいんだけど。これへん、マジで誰も漁ってないね。うん、降りてないと思う。アーマー見てないね。そうなのよ。誰ぶ、アーマー欲しいって願ってる人、絶対反応されてるよ、物欲センサーに。すいません。ちょっと。絶対ぶつくせんさいに、あれだぜ、今。ショートボールあったよ、ここに、ショートボール。もらいます。そして、ウィンメンはやっぱりないんですね。フェニキ。赤肉、私2個あるよ。あんまここにあるよ、3つあるよ、3つ。全部1。なんで？ない。なんか3つ1が置いてあった。頑張ろう。スクショ取っとこう。音羽さん、いらない。いらない。いらない3つなのよ。みんなもう着てるのよ、なんなら。着てるんすよね。なんならみんなもう装着済みなのよね。誰かが着替えた後？な？着替えた後でそんなにまとまってないよね。いや、だって欠けてないもん、あれ。あさられてる、ここ。あら、着てた？アイテム。スキンが変わってる。あ、じゃああれもしかしてアーマー剥げた後かな。はい、剥いだ後だね、あれ。脱ぎ捨てて中古品や。あ、でもダメージでも全部150だよ。多分青にしたんじゃないかな、青か紫に。いや、でもお怪我した時ってなくなるじゃん。あのダメージ食らってなきゃなくならない。ああ、あれ3つあったってことかな、じゃあ。でしょうね。それですごいよね。でも白は白でいらない。リングさん来てるんで早めに動きたいとこです。まあ1だからそんなに痛くはないか。外ボールもらいます。痛いです。痛くない。痛いない。チンと滅却すれば日もまた涼しくなる。カッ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 カーって。いや、山伏さんのセリフじゃん。やばい、もうまた涼しいって。痛いね、これ。みんなリング気をつけてな。私持ってないんだよな。俺、肉が2つあるから大丈夫だ。私もお肉は持ってはいるけど。まほちゃん持ってる。何を？赤色のお肉で回復。医療キットってやつ。医療キットはある。オッケー、OK。まほちゃん、多分使わないと死ぬ、それ。今使ってる。間に合うかな。
生きることは諦めないで。音羽さん、赤羽ダメ。あ、こっちヘムロックか。ジルのオンクラ持ってるの私。あ、ここ敵敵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 ノック。オクタン、あー欲しい。オクタンノックしてる。あー回復された。ライフラちゃんか。ライフラちゃんに復活されちゃった。終わった。フラハワイこっち側に行ってる。みんな行ってる。こっち側にみんな行ってる今。ナイス。音羽さん残りの体力も見せておいて。こっち来てたね。リング逃げした。タガタガレか。ダイラさん、コンコン、いらっしゃい。ゆっくりしてってね。あー、ライフラもやったのに、あと1人やった。惜しい。ヤッホーは、オフィタン1回ノックしてるから。やっとー。音羽さん、赤羽回復用多いけど、ちょっと時間がかかるな。ショットガンいい。なるほどね。うん、俺が去ってる間に2人が頑張って戦ってた。猫さん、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 普通に漁ってた。そしたら敵いる敵いるとか。もうそれは聞いてないと思って。目の前に誰かの残骸があって、あのイベントに開いたらそのまま撃たれてた。ああ、ちょうどバットって後だったかもしれないね。そう、ちょうどバットってたところに、うん、入ってきちゃったのかもしれない。飛んでた感じだ。なるほど、並んだエリアから逃げてきたらそこは戦場でした。怖っ。怖っ。それはそれで怖いな。よしよし。あとそう、いや今日割と俺ノックできてるぞ。なんだね、なんかノックできてる。ノックまでいってるからだいぶ強いよ。あと1人2枚割ったから、あともう1枚割れば、うん、もうクラッチできたんだけどね。でも割っただけだとあれだね。お肉が残ってるからノックしてきた。あ、2ノックしたってことね。あと1人ノックできればもう全滅だったのにな。しいやー、なるともうやるしかないよね、うん、起こすことはできる。うん、そうそうそう、難しいとこなんだよね。起こすタイミングとかもね。音羽さん、でもどうすか、真帆ちゃん、なんかこの武器使いやすいなとか、なんか何個か出てきました。多分物件の名前が分かんない状態じゃないかな。うん、まだね、うん。でも、まあ、多分ね、音羽さん、近距離で撃たれたらどうにもならないけどね。今、やっぱりでも、なんだかんだであれかな。近距離で連射できる武器がいいのかな。エバチ君ですね。知恵もエバチ君ですね。ショットガンにいざなおうとするんじゃない。だって近距離で連射できるのエバチくんじゃん。自分の使いやすいとかアタッチメントとかいろいろ覚えるのでだね。頑張って繰り返し。はい、なお兄さん、いらっしゃい。うん、頑張る。自分の使いに聞こうとすんじゃないよ。え、でも、でも私今のとこショットガン2丁文字でワンノックとか持ってってるから今。もうそれ強いんだよ。ちゃんとね、ショットガン当ててますから、当たりますから、ショットガン。本当はね、ウィングメン持って早く100、あと100ダメ与えてピストルミッション終わらせたいんだけど、年いっていった瞬間から見つからなくなったんで、あのマジで。さすが一級フラグ検知士。強くセンサーオフにしてるはずなんだけど。さすが免許改善。音羽さん、ライトは元エネルギーやも。も見つかんないし、うん、オルトっていうのなんか見つかんない。この間使ってよかった感じがする。ファーストキル使えない新兵に消えたのね。すでにあとウィングもあるけど、エルスか。あー、多分それお嬢使うやつだな。どれ、あ、やっぱ人が見つけてくれる。絶対自分で見つけられないやつ。ありがとうございます。私の自分の武器が、これであと100ダメージ稼げばバトルパス上がる。ここではゴンドラに乗ることができます。はい。あ、紫ラもあった。てってれ、
一周したな、これ私。一周。じゃあねー。バイバーイ。青色あったけど、もういらないね。なお兄さんさん、ボルト波エフェクト気にならなければ超強。MP。メバ発。メバが紫か。ボルトあった。メララ。あ、これ欲しい。チャーライあるよ。あ、乗り遅れた。乗り遅れた。ちょっとゴンドラで乗っていこう。あーゴンドラ行っちゃったもん。なんてなっちゃった。エバッチ。なんか頑張る。ああ、いいね。あ、でも空打ちなんで。あ、びっくりびっくり。オッケーオッケーオッケー。ナイス。ナイス、試し打ち。大事。試し大事。ちゃんと弾の中に入ってるかわかんないからね。じゃあ、ジャムったらやばいよね。エペでジャムっと舐めたことないけどね。なお兄さんさん、それいいよ。なんて。とりあえず301とボルトで。100ダメ。100ダメ稼ぎたい。でも多分、ついショットガン使っちゃうんだろうな。投げてる今。クラゲとかも投げた？煙吐いていた。ああ、オッケーオッケーオッケー。生き抜かなと思ってびっくりしたわ。暇だったんだ。お父さん、良い組み合わせ。暇だった暇だから煙投げるとか怖いな。できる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 。なんだ。お父さん、でも301は相談数少ないから。あ、やりました。よし、ナイス。勝った。100ダメ稼いだ、100ダメ稼いだ、オッケー。あー、惜しい。ナイスナイス。100ダメ稼いだからもう終わり。頑張れ頑張れ。こっちに近くにいるよ。何か。マジか。ごめん。お、めっちゃアシスト入った。ナイス。あ、いるいるいる。オクタンオクタンオクタンいるオクタンオクタンいるオクタンいる。デッキいるな。これもしかして。デッキいる。うん。ベッチがハッキリ入れたのかなもしかして。ハッキリ入れた。一人もやったなあれ。でオクタンが走ってるんだよねなんか。多分俺探してんな。リングの中にいる。心配事が一つ。オクタンがいる。いやマジか。猫さん坊さん、マウスでいう押し込みでピンさせるのわかる。それで味方の敵に近い相手に攻撃できるからね。相手も強いの時はね落ち着いてできるんだけど、なかなかあの敵を刺す時にうまくいかない。マホちゃんすっごいギリギリまで削ってたね。ピストルクリアした。あなたさんいらっしゃい、こんばんは、ゆっくりしてください。さすが。よしで俺が横にチュンってやったらキルパクしちゃった。助かった。ちょうどナイフありがとう。おかげでね、お父さん2人でその辺離れだからやってればいずれできるようになるよ。惜しかったね今の。でもそうね、ちょっと惜しかったね。猫さん坊さん、今回だと上からでスパってるよって共有した。最後で一人コースティックだったんですよ。ああ、ガソさん。なぜかあの人、素手のまま殴ってきて。お父さん、玉切れしたんだ。大事ね。どこどこ。大体初動で殴り玉切れか当たんないから、使える武器持ってないから殴っとけってなる。そしたら敵のパーティーの人がもう塞ぎやがってさ。やめ通れねえじゃねえかと。それはくさ。ただ違うパーティーがコースティック潰したって。ああ、そういうことね。それ多分一気に入ったんだと思う。ああ。私のミラージュ、キルするアシスト数が多い気がするんだ。あの状況だと覆されるには難しい。キルアシはもう同列よ。頑張る。いや、マホちゃん頑張ってるよ。でもマホちゃん初心者と思えないもん。戦ってるんだよ。でも当たってるんだよ。ちゃんと肉まで与えてるから。自分がこのぐらいのレベルの時、多分基本ゼロダメ、ついてくの精一杯みたいなとこあるから。40の嵐よ。うんうん。40がデフォみたいなとこあったから、実家での安心感みたいな。もう弾が当たっただけで奇跡ぐらいのあの。
感じだったから。ちょっと真帆ちゃんが行きたいとこに。ああ、なるほどね。ちなみに真帆ちゃん降りるとき W キーを押すと、うん、あのスピードが速くなって遠くに飛べるようになるよ。不安なんかあるね。降り方があるんだよ、ね、なんかあるらしいんだよね。で声投げてます。前へ進むボタンを押すと、うんうん、そうです。ワンパかぶるかな。ワンパくいってるね。手前くらい。手前も大丈夫。多分みんなこっち行くの。うん、手前はフリーだね、ここは。オッケー。さっきから私ここに降りてる気がする。アンチの。思い出の地。はい、チャーライ。今日ちょっとチャーライ今日ありすぎ。私の武器出てこないのに。あ、ロンボ、ロンボ、ロンボ。あ、ロンボもらおうかな、じゃあ。ロンボとボセックあげる。ボセック、はい、エバチ持った、今エバチ持ったんだ。ああ、そう。エバチ持ったから。オッケー。あ、ごめん。ロンボあったけど、弾だけ取っちった。あ、いいよ。私、16は持ってる。16じゃないか。12か。12はある。了解です。まあ、あ、マホちゃん。はいはい、ナンペあった。ナンペ。青色もオッケー。マリオ。ああ、もう揃ってる。弾数増えるんだっけ、ヘビーマガジンは。マガジンは弾数っすね。弾数が増える。継戦能力が上がります。お父さん、これ這わないと思ったらやらなくていいけど。よいしょ。殴っちゃった。さすがに誰かエネマが、エネマがね、エネルギー弾あったらください。エネルギー見てないの。まだ見てないね。はい。見かけたら教えます。来るか、自分で。お父さん何だい？おとわさん、最初はアイテムの取り合いだからあまり確認せずに。2本あります。1本もないし。私、あと2本作るね、じゃあ。うん、いいよ。あと2本作るんで、マホちゃんもらっていいよ。はいはいはい。私4本持ってる。はい。ちょっと俺上行くわ。ここから、この、ここに2個あるから。あ、バックあった、嬉しい。ここ、ここ、ここ、ここ。ちょっとボール。1個あるんで、どうぞどうぞ。はい。無駄にいっぱい作っといたんで。バッて4本はもう十分なのよ。よいしょ。ボックス開けてないか、開けてくるか。あ、出口か。ここにいる、ここにいる。了解。やってんな。あ、やってねえや。いや、カーゴ落としただけだ。身内だとまた違った立ち回りになるのかもしれないから参考程度に。遊んでる。キャッキャしてる。余裕かましてんね。キャッキャしてたわ。まず一倍つけたから、スコープはつけたんで安定はするかな。でも正直、スコープの方が当たるとき当たるんだよな。プラトラか。おとわさん、私子供だから。プラトラにしよう。しょぼん。任せるよ。好きな武器使ってもらって。いいよ。いや、弓はさすがにいらんわ。16倍。ナイス。おお、じゃあ自分とは関係ねえもん、いっぱい見つけんな。そうそう、やめてやめてやめて。お。わざびもあるよ。いらねえ。いらねえ。じゃあ、エフマグ、もう。犬の餌にしてもろて。ひどいなぁ。ここに敵いる。オッケー。発砲中。よいしょ。よいしょ。私、上乗る。とりあえず割っといたわ。とりあえず割っといたわ、草なのよ。よいしょ。はい。エリア、いるね。キリだし、ここにバック2あるよ。いなくね？どこにいる？うん。心動くものなしか。あ、いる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 。そっちか。ちょうど私になる。あ、動いた。終わった。ナイス割り。
そうそうそう、遠距離戦になった。ああ、引いたな。逃げた。あ、折れちゃった、折れちゃった、やめ。注意しないとね。ビルドしたかったの、ずっと見なりたかったわけじゃない。トロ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 だな。ボタンが押したんだよね、リロードも四角だしさ。あ、そっか。アクションボタン。そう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 。かぶっちゃったんだよ、ちょうど。まあ引いたよね、でも。引いた、こっち行った。音羽さん、遠距離ならランペよりヘムロックの単発がいいよ。いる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 、全然いる。全然いる、全然いる。力だね。力。とりあえずウルト吐いて逃げるわ。いいよ、マホちゃん。引いて。あ、後ろか、そっちにいるんだ。なんで走れてる。オッケー、了解了解。すごい痛い、すごい痛い。やついわゆる見つかった、撃たれてる。行って騙されてる。ガッセレキューズよ。ちょっと待って、空爆が来るわよ。48、やばい、弾がない。弾切れ、これ敵のウルト。オッケーじゃないけど、オッケー。こっちおるで。あ、逃げてった、こん中。オッケー、了解。猫さん、坊さん、それはバンタロウのウルト。ミサイルが地面に刺さるから、もうじゃあ、ちょっと来て、もうじゃあ、ちょっと来て。逃げるしかない。追ってきて、追ってきてる。逃げるとき、はぶきしまうと早い。いいよ、いいよ、いいよ。隠れに来た。こっち行こう。ガスリ傷よ。ちょっと待って。ナイス。ノック。ナイスノック。あいつ活気入れてい。スモーク見えなくなるよ、ほんと。どっかに消えたな。消えたね。消えたかな。僕がうざい。この時期やる木曜あれなんだよね。あら、お肉が動いてる。あ、これもリングでやられない？あのお肉の。うん、完全こっちが有利。ここちょっとこう位置。シアさん、たかれたよ。別っち来たな。別のシアさんじゃない、これ。わ、かわいそうに。ロックした。ちなみにジブラルタルっていうお相撲さんみたいなキャラが似たようなウルト使いロックした。魚振りまくりじゃん。面白い。魚振りまくりなんか。あ、いろ。ナイス。ワンパツぶれたね。疲れてる場合じゃない。やばい、俺楽しかってる。面白いぐらい使ってるな。楽しく。お、終わった終わった。ねえ、まおちゃん、まおちゃん、はい、楽しい楽しい。うわぁ、帰ってきたね。かわいそう、かわいそうに。なんか使う、私も。あ、弾なくなった。逃げろ。逃げるか。弾切れしたら逃げるの臭いよ。私も、マちゃん、私も言ってたあんまり弾がないから。痛い。弾切れしちゃったんだよな。マちゃん、ヘビアもある？ヘビアも、あんまりないんだ。ちょっとだけちょうだい。先っちょだけちょうだい。銃に入ってるのしかないな。両方ともヘビアもある。あ、いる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 よ、見るよ。待って、猫さん、坊さん、先っちょだけデスボアサロー。トシとかあればワンチャンあるな。ここにあるデスボアある。まあもう多分いなくなったでしょ、逃げたはずだから。強烈赤がある。歌舞伎おかんこの鍵かよ。おみじゃねえか。おかんこの鍵か。
それはそうよ。この太鼓の速さはそうだよ。嘘が。音羽さん、弾の先端切って渡せばいいね。貴様マジでねえな。ヘビアもマジでねえ。これ何も、あ、力が溜まった。うん、あの砂がある。ごめん、ヘビアも私がもらっちゃった。進化シールドを見つけたわ。レベル3だ。紫。あ、リンク来るよ。気をつけてね。普通だからちょっと痛いか。シールドと体力をバッチリ回復するわ。いやー、面白い。起床開始するよ、マホちゃん。逃げれる？大丈夫だと思う。ねえ、マネコ、BGM バックでね、これ天国と地獄流れてますから。リングが泳げてきています。いやー、頑張れ頑張れ。運動会だからこれ。追いかけっこだからね。リングとのリングとのかけっこ勝負だから、結構だから。やばい、上は怖えなこれ。いや、下行こう。待ち伏せされてたらやだ。確かに待ち伏せ怖いね。あ、やべ、お嬢の存在忘れそうやばい。あ、忘れないでもらって。うちもあの実況者なんで。実況者なんでね。楽しくて楽しくて、つい飲まれるぞ。飲まれるね。おっ、あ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 っ、大丈夫。なぜよ、そういうのかったん。ガラスに見つかるのって、ほんまにいるの、そういう人。猫さん、猫さん、魔法が急に右手上げて草が来た。黒い状況だこれ、笑。マホちゃん、ここでさ、うん、ドローン耐えてくれる？はい、耐ける？あーざーす。これ強いな。いや、ありがてえ、マジ助かる。マホちゃん、セルあるかな？マホちゃん、セルある？セル、セルあるよ、ほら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 。大体全部大丈夫。セルバラマキおじさんおった。大丈夫だ。オッケーオッケー、あ、いいよ、広く広く、いいよいいよ、はい。魔法さんの荒ぶる右手。今こっちの方からセルを見せる。敵をいる？なんかさっきそっちに弾が見えた、弾が見えてる。昇級さん、今度走りで。あ、多分ってるのかな、ちょっと、俺も弾ねえから、あんまり絶対したくない。猫さん、坊さん、左手の荒ぶる右手。あ、しまった、しないって言ったじゃん。孫にお貸しあげるおじいちゃんの巣。フィニッシャー、フィニッシャー。オッケーオッケー。待って、2人いるよ、多分仲間2人いるよこれ。ちょっと弾返し。ダウンでボックスなんなかったか、仲間いるはずだよ。うん、禁止なしだからそうだな。うん、他にいるよね。先行部隊だったのかな。大丈夫、これ遅れていったか、たぶん遅れで、あさってって遅れてついてきたらやられちゃったパターン。あれ俺系だね、遅れて。ジビューさんよくやるやつ。俺系。遅れて死ぬってやつ。ジビューさんよくやるの。残り30秒。そう、そういうか、あれ。あっちの一人だったりすんのかな。あ、そう、ナイス54。いやー、詰めるしかない。ヒール多くない、なんか保管庫行ったんかな、多分そうなのかな。保管庫美味しいんだけど、後ろはないよな。いや、めっちゃ人いる。あと 5% でしょ。ここでもう 2% いるじゃん。 3% いるのか、ここに。あ、目の前で箱になった。新しいキルリーダー、これ今人が箱になる瞬間見ちゃった。リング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 が来る。これは飲まれたら痛いよ。リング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 。しかないね。収まったら2人ともアーマー回復してもらって。あ、箱あさりて箱。絶対これリングで死ぬよ。私知らんからな。いや、もうエリア入って、入った入った。見てる。だって警戒してる。今入った。ケアパッケージデスボーイみんな集まってくるから。ほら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 。噂をすればよ。敵の？俺の、俺の、俺の。
自分何に刺さるの？いや俺ダメージ食らないです。あれ多分アーモアはげた、はげてる、やばいやばいやばい。あ、これ多分詰められるかな。来てる来てる来てる。私は来てるね。いやいや。いや、聞こえない？全然当たんないね。当ててもらって。2枚いる。あ、ごめん。あ、くすれちゃった。あ、ごめん。気持ちよくな、気持ちよくなっちゃった。あ、気持ち。いや、この試合マジで気持ちよかった。見て見て、1300。ちゃわらい、ほぼちゃわらい。いや。すごいな、うまうまだね。まあ、1と1がもう本当ちょうどよかったね。あ、変わったのかな、場所。金キャニ。場所は変わりまして、金キャニです。はい。いいじゃん、ちょうど一つの配信で、オリンパス、ワールドエッジ、金キャニって。お、確かに。全部回れてる。全部回れてるね。いいね、いいね。そこら辺、まこちゃん持ってるね。ね。いいなぁ。がっつり、がっつりエペ楽しんでね。いいよ。ね、これを機に、うん、ぜひぜひエペ配信してね。もうね、もう呼んでくれればもう呼んだって言ったらね。呼んだって。ちなみにうちの方ツイッター見てる見てた人もしかしたらいるかもしれないけど、明日もエペです。お。エペ付けだ。エペ付けだ。私も明日もエペです。私は明日はサブストーリー読みます。お。PSO とかね。音羽さん、いつも圧かけている側の確か昨日だっけ、うん、まあ、7時間ぐらい配信して。エピ7を一気に見ました。そう。フルエンドを見たらしく。7時間かかります。7時間ぐらいかけて読み終わりました。大変だ。明日はサブストーリー残ったやつを回収して終わりかなっていうね、ストーリー編は。なのでぜひぜひこの3人、また、ね、風切シリュウ、神風ライカ、那須真帆さんのね、チャンネル登録、高評価などよろしくお願いいたします。お願いします。概要欄に、ね、リンク貼ってるね。概要欄に多分リンクは貼ってあると思います。多分ちゃんと貼ってるから安心していいよ。私はね、ちょっと今回配信が枠はないんで、この辺は抜かりなくて、ゲストということですけど、いつになったら配信開始できそうな、エペの。ね、メモリを買ってからですね。あー、時間かかりそう。仮想メモリの設定外で少し軽くならないかな。そんな、それで軽くなるんかね。少しだけ、まあ、少しだけど、SSD が仮想メモリだったら少し変わるかもしれない。SSD は多分結構容量小さかったような気がするんだけどね。どうなんだろう。明日も邪魔する形なのか。明日もそう。ちょっと人の配信にゲストとして参加する予定です。でこい。適当にでこい投げちゃった。オッケーオッケー。まああれだけでビビるから。あいつめっちゃ海に向かってんじゃんってビビるから。落ちたよチャレンジ。落ちたよあいつみたいな。あいつ落ちたぜ。エムヘムさん。6188。カービンがあった。48。マジ？じゃあショットは。猫細胞さん、比較的最近買ったパソコンならんとネスド乗せるとほぼ待ち時間なくなるやで。ピーキー。あ、ピーキー持っとこう。オッケー。とりあえずショットガンないと落ち着かなくてさ、今。それやばい人なんだよな。ショットガンはない。やばい。やっぱりそうなんで、ボルト。違う、ボスイックじゃない、ピーキー。騙されたな。騙されたわ。
猫戦闘さん、最近入ってきた。ももちゃん、なんか決まった？今、あと、なんだっけ、ヘムロック持ってる。オッケー。はい。ヘビ20で落としてる。ここにヘビアもあるよ。あと、ついでにここに矢も落としてるんで、もうセック持ってる方いたらどうぞ。ちょっといないっす。今何折れた？ちょっといないっすね。あ、じゃあヘビアも、はい、ここに。カービン落としました。ついでに標準速攻も落ちてる隣。あ、じゃあ俺それ拾おうかな。ここ下海じゃ怖っ。そうだよ。落ちた？落ちてないよ。何落ちたみたいな。標準速攻こっちに2個あるから。あ、じゃあ1個もらおう。うん。1個もらう。音羽さん、やって使っている人いるのかな？開けてくる。いいよ。でもあの、あれだよね、あの実装された時ってあのアロー強かったんだよね。いや私が始めた時は、うん、みんな扱ってたよ。私がやった時一回弱体化受けたんですよ。あ、そう、やっぱそうなんだ。あの時やたらと強かったっていう記憶がある。そうそうそう、強くてみんなからヘイトかかってた武器だからな。大会で、あの、ボス役禁止とか出るぐらいだったもんね。そうなんだ。大会とかで。音羽さん、その禁止武器になるぐらいには、反則級だった。ヘッショダメージな、90だったからね、昔。ああ、うんうん。確かそんな感じで。今も60ぐらいだけど。そう。やたらと、超強かった。注意しないとね。いる？いや、恐竜撃ってます。ああ、恐竜か。びっくりした。ここ開いてないな。恐竜の箱が紫。アーマーをくれ。何が入ってる？外ボル？いや、ヘルメットとバックパック。あ、オッケーオッケーオッケー。割といいものをくれたわ。アーマーもう4スタックあれば十分。ちょっと邪魔。ちょっと倒せてきたのどっちですか？ちょっと私が先に部屋入ったんですけど。密です。だから来た人に邪魔とか言われても困る。ちょっと密です。お密さんです。エファチビッケ、チャーライ今回ないな。ショートボール、やっぱさ、マスティフ見かけなくない？マジで。あ、見ないな。この試合って配信始まってるから見かけてない気がするんだけど、私。ピーキーはよく見かけます。ピーキーとエバチーとマザビア見るんだけど、マスティカだけ見つかってなくない？マジで。はい、ピーキー。ピーキー、ゼロ戦、あ、マホちゃん。はい。マホちゃん。はい、迷子です。アンペ。マホちゃん、マホちゃん。マホちゃん。あら、痛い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 。こっちだ、こっちだ。見えた？うん、大丈夫だよ。うん、道が分かった。あ、行っちゃった。こっちだよ。はい、マヨです。あ、よかった。くさ。それの草、難しいもんね。目抜けるのね。ちょっと遅れてますとかならまだ分かるけど、はい、マヨですとか。迷子だったんだよ。猫さん、坊さん、迷子の迷子のヘルマさん、あなた入った？どこいるの？待って、ランペ？ランペここにあるよ。あ、ランペ、あ、ランペ、ランペにしようかな。ヘムロックとね。弾もあるよと。今ちょっと使いやすい武器でいいよ。使いやすい方で。ヘムロックでちょっとやる。3倍。オッケー、じゃあ俺ランペ使うわ。3倍とフララとランペがこっちにあります。オッケー。今ヘビアモが500落ちてます。3倍欲しいな。今あのヘムロックとボルト持ってるので、もしエネルギーマガジンを教えていただけると。はい、はい、エネルギー了解。バイバイボル、バイバイ。48、カービンもある。カービンはメインで持ってます。はい、めっちゃヘビアモ落ちてんじゃん。バッテリーみんな持ってる？バッテリーとして3本あるんだけど、1本バッテリー1本しかない。1本くれ。はい。アホちゃん持ってる？私は、私バッテリー全然ないかな。あ、じゃあ、マホちゃん、マホちゃんにあげて。うん、じゃあ、もらうね。近くに渡したんで。ずるーから持ってもらって。オッケー。音羽さん、やっぱ僕あると便利でいいな。ここにもエネルギーあるよ。
あ、こっちにエバチもあるよ。あ、ボルトもある。よいしょ。マスティフ。ああ、ありがとう。宝物見つけたがごとくで。なんでさ、この配信始まって2時間経ってやっと見つけたマスティフよ。あれ、そうだったっけ？長かった、ここまで。しかし、未だに自分で見つけられず。マスティフ、店を、さっきにあのリングマンの店を、自分で見つけてないんだよな。レベル3バック。私に、あ、1だったわ。ホタ持っちゃっていいよん。私に見つけたんで、今。いいよ。リング来てんだ。リング来てますね。ちょっとリング入ろう。うん、エリアに入ろう。エリア入ろう。また。またお父さん、マガジン先に拾えば自動装填してくれるけど、武器先に拾おうとしてくれない。力きてるね。いいよ、ウルト入って逃げよう。よし、オッケー。もうぐるっと回って入る感じでいいかな。俺誰か割ったな。やば、ここ2人、2枚いる。そう、ごめん。いやいや、全然ごめん、何もしてない。やっちゃったな、申し訳ない。ごめん、うわごめん。いや前にいた。11カスダメ。やばいね、後ろでウルト吐いちゃったから、もう今ウルト吐けなかったわ。難しいな。みんなリングから逃げてきたの、あれ。みんな、みんな、うん。かぶっちゃったね。あの人たちは、うん、リングから逃げてる人を狙ってる人だったね。あ、それで、逃げた先で、他のリングから逃げてきた方とぶつかった、今。ああ、そういうことか。逃げた先に、向こうも走ってきて、こんにちはしたもん。どうも。あ、はい、みたいな。はい、どうも。ちょっと気まずいやつ。ここはさ、一緒に走っていくもんじゃないの？なんで攻撃してきたあいつら、マジ。やれると思った。逃げましょうねって。で、仲良く取って。くらいさ、気を捨てにしてもいいよね。手を取り合ってきたかでしょ、今のは。手を取り合った瞬間に撃ってきたんだよ。そう、本当。仲良くすると思ったかみたいな感じ。お父さん、お互いにこっち組んでねーって。すまん、あれは嘘だ。騙されたな、でよ、ほんと。騙されたな。騙されたな、だわ。お互いにこっち組んでねーか。猫さん、相手、敵だ、殺せ。敵だ、殺せ。怖えエピックスってこういう世界だからな。ああいうのを避けるためにも、早めにエリアに入っておいた方がいいのかもね。エリアはね、エリア収縮入る前に入ってるのが正解なんだよ、あれ。まあ、そうなんだよ。そうなんだよ。いやー、マジか。今の攻撃でも面白かったな。まさに出会い頭。出会い頭。しかも走ってるから武器も構えてないからね、こっち。焦るもんね。うん、しかもそこに俺いなかったしな。だいぶ後ろにいたから。後ろでチンチンしてたわ。だいたい出会い頭走ってる時に見つく、うん、こんにちはするとだいたい最終に出るの拳だからな。猫さん、さん、魔法ブラッドハウンドとかいいんじゃない？技で索敵できるから。続かないんだよ、射程が。ブラッドハウンドとかね。ここに着地するのがいいと思う。はい、了解です。間違えた、普通に間違えた。いいよ、みなさんの好きなとこに。好きなところに。いいよ。モーさんの直感に信じる、直感を。私でも慣れるまではね、基本直行してたよ。もうここら辺でもう降りるで、真下に90度落下みたいな。本当に90度だったからね。私基本直角行きたいとこの真下まで来てから90度降りすとかしてたから。猫さん、坊さん、ちゃんと飛ぼうっていう意識があるだけすごいと思う。それだけでも縁起になるやで。意識が低い。意識が低い。お父さん、よく知ってる方が今日は直行に得意だったの知ってらっしゃる。ブラハのあれは行って、1バレもするっていうので。ああ、そうね。どうしようかな、ランペ。
ねえ、まほちゃん、ランペ使う？ランペ、使いたいかな。オッケーオッケー、取って取って、うん、ちょっとウィングマンで頑張るわ。頑張れ。ウィングマン当たると刺さるから、あれ45とか。だって胴体60、胴体60じゃなかったっけ？45とかじゃない。猫さん、坊さん、自分の中心に数十メートルの範囲だからな。なるほど。赤肉めっちゃここあるよ。全然当たんねえ。あの恐竜にも当たんねえ。当ててもろて。赤肉、はい、ここに2個あります。あ、もうらい。ここ誰か降りてたかな。降りてないかわかんないね。しょ、知らない。じゃあない。誰がどこら辺降りたかな。他の人見てなかった。ちょっと周りが見れるようにもなったし。なんなら全く別のことやってたからね。え？もう上の層だったから。え？真面目にやってもらっていいですか？真面目にやってるよ。真面目にやってますよ。真面目に不真面目。敵？ハッチった？気のせい？私。敵おる敵おる敵おる。あ、いる、この中いる、この中いる、この中いる。やっぱだよね、いたよね。逃げる。あ、遠距離いる。遠距離いるね、います。スナイパー刺さったな、しまったり。終わった。ワンノック、ワンノック。ナイス。なんで？音羽さん、上にさ、いる。上にいる。拾っておいた方がいいよ。行った。音羽さん、デルミット参戦すれば連射機から上がる。待って、上うぜえな。上から撃たれてるかな。ウルト吐いた。あ、ガスいる。ガスがいる。あ、後ろからも来てる。あー、いっぱいいた。オッケー。肉、ガス肉です。ガスお肉。いやー、いたたたたたた。わわわ、ショットガンないと戦えないんだって。私ショットガンあればだいぶ強気に行くけど。ワンパン、これ2パン。あ、ごめん、ワンパン、ワンパンか。やーば、見えない見えない、何も見えないよ。マジか、やられたわ。ブラハ見えたんだな、ガオンしてたし。はい、何も見えん。追いつきまで死んだな俺。何も見えんよ。ガソージのガスと俺の煙で。何も見えん。視界がひどいことになっちゃった。何も見えんかった今。とりあえず影っぽいの向けて撃ったけど何も全然知らない。やばい、俺味方に対してもデバフかけちゃった。あれ、ブラハのスキャンとか見えるやつか、一時違ったら入るんだけどね。あ、そう、ブラハ入ったらね。うん。そうそうそう。あー。人がないから、そんな戦えなかったもう慌てて煙吐いたよね。あれ、やばいやばい。いけない、煙煙。いけない、煙煙。何やね。次回、シリウシス。あーもうマジ楽しみにね。楽しみじゃねー。明日はなんですか、参加型の配信なんですか、それともコラボ。コラボだね。うん、明日はだからデュオかな。もうデュオで、まあ、デュオも結構最近マッチするからね。うん、マッチしないとかあるの。あ、昔は結構マッチしにくかったんです。そうなんだ。うん、シーズン8とかは結構マッチしにくかった。今は普通にトリオと変わらずマッチできる、ちゃんと遊べる、うん、なるほどね。よしやはり煙。やはり煙できて、あと1、2回と考えたらですね、大体あと1、2回で
そう、どんだけ生き延びるかで、ね、多分本当それなんだよね。あるんだよね。いいとこまで行けたらいいな。そう、頑張りましょう。人これをフラグという。一級フラグ検定者からね、シルさんね。ほんとね。爆速でフラグ回収するからね。立てたばっかでしょっていうね。フラグ立てたばっかでしょですぐ回収しとくから。ほんとに。あ、みんなこっち行ってるっぽいね。オッケー。だったらうちら ここ行くか。オッケー。どこ？オッケー。沼地行くか。はい。あー、ここに降りてる。オッケー。あ、ワンパカブル。あ、デコイ？デコイか。デコイは投げてるよ、もう。オッケーオッケー。あ、一応警戒はして。後ろはデコイじゃない。後ろも後ろデコイじゃない。あの目でるデコイじゃないっす。オッケー。後ろにいるから。ちょっと、ちょっと速攻武器、速攻武器。どうやって上に登るんですか、これ。降りちゃったんだけど。降りる場所が間違ったかもしれない。よいしょ。あるとこなかった、あったあった行かない。投げ物投げ物いけない。マジいけない。何何入って。続き入って。ちょそんなこと言ってる場合じゃないよ。飛び道具なんでもいい。敵シュミングなんでもいい。許した、許した。もとハボックさん持ってる。拡張ライトマガジンをなんでもない。ちょっとダウンを発見。投げ物は近くにあるの？いや、ちょっとがねえっす。オッケー。あ、もしかなかった。あるんだよ、時々。アモだけ置いといて本体ないパターンとかね。そう。なんでここにじゃアモ置いたいとなるもん。ほんと。ドア開いてないね。まずアモだけ持っとこう。行き、エヴァ8。もらえます。お、ランペちゃん。オッケー、ランペ持ったか。ランペ、バックパックは出たらどうして。オッケー。あ、下にあれもあるじゃん、モザンビーク持ってるやん。マーティフ以外揃ってんじゃん、ここ。なんでまたほんま。さすが。だいぶもらえないよね、ほんと。まあ、使えるからいいけどね。ちょっと、あなた、ちょ、おじょ、あかんない。一生懸命焦ってましたわ。あかんない。いや、ほら、同じとこ焦るから。くそ。標準ストック紫あるよ。毒じゃないんだから。毒じゃないんだから。え、これでデコイだって笑うけどな。マスティフ、マスティフ。あった。マスティフ2丁あるよ。2丁あるよ。まあ、1丁は PT あるんで。リロード考えたら、ダブルマスティフかな。いや、でも、近距離近距離だったらいいんだけどさ。遠距離戦始まったらなんか暇なるじゃん。なんか、あ、そう、まあそれはね。確かに。だから一応中距離用にピーキー持っとこうかなって感じ。オッケー、了解。失礼しました。大丈夫？大丈夫系。なんかむせた。むせたというか喉が。笑いすぎたピーキーさんが。レベル2のアーマーアップでやが。これのせい？ちょっと閉められたりとかするから笑って見せてんじゃん。待って、俺人体に影響を及ぼすのやばくない？やばいね。有害してんじゃん。おもろい、生きてるだけで面白すぎるの。ただ引きもないよな。だって開けようとしたらあなたに引っかかったもん。出なかったんだけど。エリア行きたいっすね。なんだ、あ、いたいた、紫の子壊します。あ、紫あるよ。お、じゃあてかね、レベル2そこにあるよ。大ちゃんもらおう。スナイパーか。え、2なかった、そこら辺に。レベル2がないよ。
レベル2のアーマーなかった？あ、これ探しに行くか。ここら辺で見つけたぜ、俺。バッチカから見けたけど。しかもピン、ピン刺したもん。バッテ2本、赤肉。ないね。バッテ2本持ってる。え、ここ最高、全部ショットガン。やば。ピッキーと、モザビと、めっちゃアンモ落ちてる。幸せ空間。ショットガンもいっぱいあるよ。さすが43スタックよ。3スタックじゃ少ないか。赤肉、赤肉とか色キット2つあるよ。あ、フラグしてるか。いや、拾えな。あ、いっぱいなんだ。あ、あったあった。私もポケットか、今ポケットポケットにぎゅうぎゅうに詰めてんだな。今ぎゅうぎゅうに詰めてる。どんぐりいっぱい詰めてる。どんぐりオッケーオッケー。カバン、カバンにしたから今。オッケーオッケー、拾えた拾えた。カバン2つあるよ。あ、さっき、あ、俺まさかのランクアップの方だった。もちろん今1だから持った方がいいかも。1です。ちょっと広くします。あ、でもらいます。エリアが近いね。愛されてますね、やっぱ。愛されてますな。ここライトはめっちゃ落ちてるじゃん。頼ってね、結構。こっちから行くか。あっち、オッケー。了解。はい、さっさ。あ、一応警戒しよう。こんにちはしたくないし。笑いしたけどお腹痛くなってきた。みんな。みんな。痛い。わかんない。微妙に扉開いてんの、なんなん。いたんじゃないの。敵おった？いや、影は見えないけど開いてるんすよね。じゃあいたんじゃないの。いたんだ。開いてないのもあるんだね。この辺は開いてないの。あ、初動で被ってなんかいきなりバトル始まって逃げたとかそういうのはあるかな。だからママホちゃんがいるとこはパッケージ開いてないから多分ほんとチラ見した程度かな。中途半端なあされな感じ。通り道って感じなのかな。そういうことか。あー、なるほどね。カバン。バックパックを発見。レベル3だ。いただき。どうしよう、ロンボ持つか。いいよ。あ、ロンボ、あ、持つ。はい。チャーライが、いや、俺まだ手に48握ってんすよ。じゃあ持っていけば。全然いいっすよ。多分チャーライ見つける。いや、私も別にもうピキあるから全然大丈夫です。あ、あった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 。全然違った。今ライカさんは本当にマスティックを求めてるから。いや、いるよいるよ、こっちいる。はいよ。チャーライで嫌がらせしてもらっていいですか。あ、チャーライ。ナージナイス。逃げてる。どこ逃げた。多分ね、ここ。オッケー。音羽さん、ショットガン寒い人は本当にうまいから。うんうん、配達するなら動かない方がいいんだよ。ここに誰かの残骸があった。いた。そっちだね。ただデスバールね。うん、あ、取った後だ。やっぱ初動で被った。なんかあれなんかな。すごい音がしてる。引いて引いた。オッケー。シールドをリチャージ中。とりあえずチャチャだけ入れたわ。ショットガンよりスムグ派だからショットガンうまい。砂もがないんだよね。あと俺セル誰か。来てる来てる。どこだ。上もらん。大丈夫、上はいないか。結構もう詰められてない。うん、詰めてるはずなんだよね。いる猫さん坊さん、これだ。来てる。早く撃てるドラゴンを撃ち落とすとフレンドの箱が落ちてくる。上か。43、紫。とりあえずウルト入ったから今のうちに引けたら引けたい。どこ引く。詰めてはこない。あ、詰めてる。シルさんとこ行ってる。一人。あ、オッケー。帰る。いいよ。ちょ、バッて巻きます。あ、シルくんがびっくりした。引きやと思った。私よ。鳥が引くところだった。でも引きますか。おお。あ、グレ。やべえ。
ベッチいる？あ、上から撃たれて。真後ろ。待って。ごめん、シルク後ろから。いいよ、オッケーオッケー。あとここベッチ来てベッチ来てる。ベッチ来た。ベッチいる。ここ行き止まりなんな。行き止まりだね。ダウンしたの、あれ起こされちゃったな。今ここで2人とも今多分バトってるよね。ベッチが今やれてるやつなんだよな。お前だったらそれフィニッシャーすらええやん。フィニッシャーすらええやん。横三号さんはスーパーの 3DM 派で来てるから、ちゃんともうちょっと微調整した方がいいかもね。来てると思った。ハンドの調整、俺が下に落ちるんじゃなくて、みんな上に上がってきた方が良かったかもね。かもな。ベッチも来てたしね。そう。で、俺ウルド入ったから多分詰めるにも詰めれなかったと思うんですよ。なるほどね。難しいね、そこら辺の判断を。やばい、戻る。何やった？あ、R 押し込みしちゃったからか。いけ。まあいいんじゃない？次ラスト、うん。次ラストで行こう。まあちょうどいい時間。ね。けああ、面白い。いやー楽しい。リブいけてるかな。でも全然ダメージ入ってるから、うん、全然いいと思うよ。4キロじゃない奇跡がすごいんだよ。そう。初心者は40出すのが初心者だから。相手はコンピューターじゃないからね。そう。相手も人間を当てるっていうのは難しいのよ。うん、難しいねマジで。いや今コメントであのエイムはできてるっぽいからの感度調整をした方がいいって言われる。確かに感度調整は大事やな。なんかでもエーペックスなんか教えるんだったらまず設定からって言われるぐらいだからね。それぐらいなんか設定結構大事らしい。うん。私も設定教えてもらったのに帰ったらだいぶ当たるなったもん、弾とか。なるほど。500、うん、せつなさん、はじめましてこんばんは。エーペックス。なんか本当に設定と機材で左右されるらしい。お父さん、一応フレンド送ってもらっていい？あ、いいよ、送ってもらって大丈夫だよ、フレンド。私も配信でやるか、そっち。フェルテーは増えるぞ。はい、そうよ。そう。はい、初見さんいらっしゃいです。せつなさんいらっしゃい。じゃあ、最後は真帆さん見しちゃってくださいや。ラスト魔法ここにありと。見しちゃってくださいや。スティックだ。オッケー。適当に取ります。よいしょ。ぼさっとしてないで降りるわよ。どっちゃう？ああいうところ飛ぼうかなと思うんだけど。いいよ。ワンパン伸ばしていくか微妙なとこだね。もしくはここがいいかもね。こっちに行きそう。多分。で上は他は来てないから。ちょここで降りようか。はい。オッケー。ここは安全だね。ここは割と物資もあるし。よいしょ、なんもない。ここか、開けます。 M ロック。お父さん、やばい、アルファベット以外の名前の検索方法わからない、わら。なるほど。後で、じゃあ私もあれかな、後で、あれ出しといた方がいい。ちょっとごめん、配信向けであれなんですけど、後で、私もスチームのフレンドコード出しとこうか。そうすると、多分概要欄とかに書いてくれると、リスナーさん助かるんじゃないかな。うらうら、ヘムロック。お父さん、後でそれやっとくよ。そうすれば、他のスチームのゲームでも一緒にやったときとか、いるかもしれない。お父さん、お手数かけます。いや、全然。なんか武器ないかな。いや武器は2個持ってるけど、ピンとくる武器欲しいよね。なんかあれか、私の猫さん、坊さん、これでいくらでもクソゲーとホラゲー投げられるぜ。あー、ビンちゃんか。早いのは、後で、私のあれか、マスティック。ディスコードの交流サーバーにまず上げとけばいいか。
サーバーとかであれか、確かにいいかもしれないね。うん、みんなが目が見やすい場所、うん、みんなが目が見やすい場所ってなんだろう、うん、みんなが見やすいところに、うん、後でやっとくね、それは。あー怖っ、視力の問題視力の問題かな、なんか行きたいところに行けない。このセンターもしかして行けるんですか。音羽さん、私オリジンで登録してるからスティアム関係ないのよ。あ、そうか、オリジン、そうか、そうなのか、そっかそっか、オリジン、あ、オリジンの方もできるのかな、あとで。あとじゃあ、オリジンも確かできるよね。それちょっと、あとで。オリジンの方も多分、フレンド出しとけると思う。猫さん、坊さん、あ、そうだね。ねえねえ、まほちゃん、まほちゃん、見てみて。ピン止めしておくか。まほちゃん、見てみて。どこ？俺ここにいるの。なんだそんな、そこらに、どうやって言ったの、そこ。同じことしないでもらっていいですか先端立てるの同じことしないで。見てみて。落ちた。落ちた。でめ。はしゃぐレベルが同じやんもう。見て見てじゃないんだよな。子供勝ちん。もうごちゃいだもんな。ごちゃいだもんな。私あのそれを見てる間にあの迷子というか単性灯みたいなところからこれどうすればいいのかなーっていう状態になってる。飛び降りるからちょっと落下ダメじゃないんだもんね。リングまであと少し。うんうん、大丈夫、自分のペースで来て大丈夫よ。でも怖いこれ。さっきのシリュウ君のいたところから降りるの怖いね。怖いよね。それダメージないとはいえさ、視覚的に怖いよね。そう、ふわってする感じがね、リアルなのよ。音羽さん、少年の心を忘れない大人、多分褒め言葉。はいはい。ここにバックツーあるよ。違う、なっけ。おっちゃん今ポッケだよ今。うん、そうだね今。おっちゃん今ポケットの中にいろいろ焦ってる感じ。てるからあ、テーブルにだ。離れろ。猫さん坊さん、アペハどんな高さから落ちてもノーダメだもんで別ゲーでたまに死ぬのよね。俺今チャーライ装備した。これワンチャンこれ最後気持ちよくなるやつ。ロングボムあるよ。あ、またチャーライあったんだけど。二丁持ちするの？しないよ。毎日おもちゃは重いんじゃないかな。6倍。スナイパーアームを見つけた。スナイパーストック。6倍持ってる。はい。6倍とスナイパーストックのレベル2がある。はい。了解です。マスティフありがとう、持ってます。はい。今マスティフカービンで行ってます。ここにできるできる。やってる。やってる。おう、撃たれた、後ろから来てる、来てる、うっそでしょ、よっかけ、いや大変入るか、仕込んじゃった、すぐに変わってやるよ、いやまさかの、わ、グレ来た、ここグレ来た、思った、まだあれか、私アーマーあれだったら白だったわ、うん、シールドが白なんだよね、一瞬俺に当たったな、あんま食ったいんだよな、青色だ、向こういいな、向こう青色着てるぞ、あー卑怯だぞ、チートか、チートじゃねえ、チートだったら赤にしてほしい、チートだったら赤にして言われちゃう、かわいそう、おい、いや了解、ごめんマジ、ちょっとチャーライ打ちたくなっちゃった、ごめん。ドック。やられた。もう一回行こう。オッケー。泣きの一回。泣きの一回。ちょっとこれじゃ配信終われないな。ありがとうございました。お疲れ様です。そう、あのエペやってるとね、配信いつ終わるかっていうので迷わされるんですよ。働いてる時何時間寝るで、私時間で決めちゃってるかな。あ、それが一番いいんだよね。うん、何時までねとか、あとはでも体型とかしてたら、ランクだったらね、こう上がるまでとか、うん、決めれるから、あれだけど。
そうね、マホさんもいずれランクをやるでしょう。ランクはできるのか。確かね、レベル制、レベルが一定条件。多分レベル10から解放だったはず。え、30ぐらいだ。え、そんなの？なんか変わったの？変わったんだ。それじゃまだまだ。私なんか10だったはずなんだけど、よくは、ま、だ変わったんだ。俺もよくわかんないけど。え。モサはスコープを使わないって。よしよし。私は大砲よ。いや、これでもう何があっても最後にしましょう。オッケー。了解です。いい感じに終わりたいって思うとそれがフラグになっちゃうからね。フラグ、これそれ耐久始まるから耐久が始まってしまうの。そう。一回ね、昔お嬢ともう一人と私の3人で、そのチャンピオン取るまでやめられないっていう配信やって、はいはい、結局耐久になっちゃったんですよ。サクッと取れずに耐久になっちゃうから。何時間やった？8時間ぐらいやった多分。やったと思う。そんぐらいやったと思う。そう、そんぐらいやったんす、うん、しかも私も始めたばっかの頃だったから、でも設定も変えてなくて、はいはいはい、4-0が当たり前ぐらいな時やったから、うんうん、そこで鍛えられたわけだ。そう、もうそれ以来ね、耐久怖いってなっちゃったからね。でも私知る耐久やって、ランクは耐久やってるよ。お母さん、30くらいならやってればすぐに上がるよ。さあ大丈夫。猫さん、坊さん、プラス8時間でやってたらもうコンフィニッシュする。準備して、行くわよ。えい。じゃあここ行くわ、私。はい。かぶせなしっすね。お、なし。みんなこっち行ってる。オッケー。私奥の方行ってきます。いやぁ、ここら辺結構物資いっぱいあるからさ。確かに広いよね。そう、真帆さんの直感は合ってた。よいしょ。私は下水みたいなところで迷子になると。次下水。ショートボール、ちょっとロングボウ持っとくか。バックみんな持ってるね。オッケー。一応ランドセルは持った。ランドセル持った。オッケー。とりあえずなんかめっちゃ、上を。フラトラチャーライでいきます。はーい。こうやって焦ること私全部待ってなくないか。なるほど。あれだろう。まあウィングマンとロングボウ持ってる。なんか必要なもんあったら言ってな。はーい。あ、たマスティフ。初めて自分で見っけたマスティフ。おめでとう。最後の最後でやっと自力でマスティフや。戦えます。バレルスタビライザーの宝庫だったわ。もうウィングマンいらん。お父さん、取れ高が必要です。取れ高が必要です。取れ高が要求が、要求が来てる。やばい。いや、でも一回ね、落ちてるから、取れ高取ってる。中間で取れ高一回出してるから。そう。全然。赤肉ありますし、4つあるんで分けれます。いいよ。赤肉さん。赤肉これ1個です。アーマーゲッツ。はい、ナイスです。ちょっとここに落としとくね、2個。はい。まほちゃんかな？まほちゃんもいいよ、いっぱい持ってもらって。はいはい。赤肉はね、2個持てば十分感はあるんだよね。割っては何本あってもいいけどね。割っては何本あってもいいです。赤肉はなんか2個でいいかなってなっちゃう。そう、使う。リング撃するときは大事だる。そう、それはね。時によって大事。時によって。必要になるけどね。ちょっとリング逃げしつつかな。よいしょ。敵おらんな。ほんとマジ敵いきなり出てくるからさ。残り30秒。リングが閉じる。コンテナ開けるよ。はい。3倍。タック。中距離用だ。アイアンサイトよりはいいわね。1倍。近距離用だ。使わ3倍使わんなら欲しいかな。3倍使わねえ。
2倍落とします。ランページあるよ。あーチャーライがない。1デジもらいます。いやこのコンテナ嫌い。チャーライがないから。チャーライがないから。チャーライない。チャーライが、チャーライ飾ってあることあんまないんですよ。確かにな、でかいからじゃない、なんか幅が。大きさの問題。大きさの問題かもしれないよ。当てはまらんなみたいな、うん、かもしれんよ。なんかそう、細な中ね、縦に幅がある。あ、アーマー進化シールド。お、まほちゃん来ちゃって。はいはい、ちょっと待って。これよりはランペ、ピンさしていけば多分しばらくは消えないから。そうそう、これ欲しいって言えばしばらくは消えない。よいしょ、開ける。48か6倍あったら欲しいかな。あー、まああるよ。お嬢来て。あ、まだ当たった。まだあった。オッケー。なんかさっき恐竜 の方あれな、恐竜のパオンが聞こえんな。恐竜はパオン。あ、なんか弾がこっちから来てるね。進行方向。あ、それ、それ私。あ、なんだ、びっくりした。それ多分私がね、恐竜のあのモンハンしてるやつや。ああ、なんだなんだ。モンハンしてた。なら、うん、いや、ならいや。モンハンした。あの、いや、私から見ると全然遠くなってからさ、進行方向から撃たれてると思って。多分ね、あの赤い印とか出てこなければ味方っていうね、区別はつけるのかな。ね、恐竜さんどこに運ぼうとしたの？これかな？ゴミじゃん。うわうわ。せっかく落としてくれたのにゴミとか言ってる。あの恐竜ダメだわもう。何があった？サーティーサーティーがあった。いや、ゴミではないじゃん。あとなんだ、サーティサーティ信者に殺されるよ。こ、怖っ。怖っ。抜かれちゃうぞ、リピーター信者に。ランオフ。こっち行こう。リピーターはいいぞって言ってる。スナーさんに殺されちゃうぞ。開いてないね。開いてないね。まずガシャコンだけして。ガシャコンして。あ、4発あるよ。あざっす。私ねよ。あげるあげる。私つけても見えない。ガーシャコン。スコープを発見。スナイパー用よ。もう6倍もあった。お、6倍。俺もう4、8つけてる。あとはチャーライさえ見つければ。本当ないんかい。なんで持ってなかったんかい。いやいや、今ロンボ、ロンボロンボ。あ、ロンボね。ロンボロンボ。びっくりした。いや、パーツは、パーツだけ集めてんの、やばくない？時々やってるじゃん。たまに。アタッチメントだけ持ってる。たまに、たまによくやってる。たまにしてるから、またかなと思って。あ、やべえ、ドローン、ドローンたかれてる。あ、そう。近くにクリプトイおるぞ。あちらへん？いるとしたら、こっち。あの位置を見張っておく。オッケー。あ、ドローン。あ、今ドローン検出してきた。EMP か。いやいいよ、全然いいよ。ダメージを受けてる。シールド。一旦引きますか。行く行く行く、一旦引こう。音羽さん、シユさんとライカさんはよく一緒にやっているの？リング界か。あ、この二人はよく一緒にやってるのかな。よく一緒にやってるの、うん、今うちの方のコメントでよく一緒にやってるの。シールドをリチャージする。何回か遊んでるね。あ、うん、目的とかじゃ何回かコラボとかして遊んでますね、エペックス。今の無視のね。なるほど。はーい。あ、ごめん、よく聞いてなかった。いや、あの、ね、ライカさんとシリュウ君はよく、ね、エペ一緒にやってるのってうちで言われて。あの、コラボを何回かしたことありまして、仲良くさせていただいております。上下関係。エリアが来とるがな。気づいてなかった。まだドローン動いてる。まだ家にて溜まってないはずだから。今日ね、あれ落としてえな。どこにいるんだろうな。近くにいるんだよね、ドローン検知。検知したな。あ、ショートした。あ、騙されてる。前いる、前いる。横、横。あー、ダメか。
向こうもデコいるな。やば。綺麗な。オッケー。そしたらこれでも食らえ。もう来てる。いやこれ俺のウルト。おとわさん、敵ら今ハッタラジでやった方が楽しいよ。おとわさん、野良だと辛い。わら。ゼロさん、眠たいので先に寝ます。お疲れ様。これ騙された。紫。騙された。割った。ナイス。レイさん割れてる。レイさん割れてるんで。攻撃を受けてる。多分回復するはず。やばいな。魔法の放送が眠くなるんだって。マジでちゃう。助かります。猫さん、坊さん、ゼロさんを安う。正面から。いやー。やば。ごめん。あーごめん。すまい。この土管すまかったな。この土管は握らないな。大回りして行けばよかったな。まあ、はい。そんなもんです。そんなもんです。そんなもんです。いつもの、いつものな。そう。このパーティーにはオーダーというものは存在しません。ただリングから逃げるだけだもん。行きたい方向に行きたいだけです。いやまだもうショットガンが刺さったから私は満足してる。うん。でもまあまあ、うん、どうでしたか真帆さん。あの久々だったけどあのこの前やった時よりもゲームになってる気がする。猫さん坊さんならよかったよかった。本当にね。ちゃんとエペできた感じ。エペしてた。やってたと思うんだよね。うん。おとわさん、8くらいなら十分だ。いやー、おっちゃんの今日めっちゃ笑ったな。うん。いや、2人と、ね、やるのが面白かった。あーでも、楽しんでもらったなら何よりですね。エンタメに曲振りしてるから、大抵こんな感じです。私、来たらカジュアルしててもランクしてもこのノリでずっとやってるから、うん、すごくいい。多分見てる人にもあ楽しんでんだなっていうのは伝わってると思います。そうだと思う。じゃあちょっと嬉しいな、うん、とりあえずもうショットガンはいいぞと布教活動をね、うん、布教してんだよな。まあまあ、うん、どうします、おのおの個人で締めますか。ああそうしますそうだね、わかりました。じゃあじゃあ一旦私はミュートにします。はい、一旦ミュートというか、はい、というわけで、久々のエーペックスでした。うん、いや前回やった時よりはゲームになってるでしょう。どうかな、あの前回やった時よりはゲームになってたんじゃないかなと思うんだけど。頑張ったな魔法。ありがとうあのねちょっと口数少なかったけどね、まああのそれはね、あの初対面の人もいたというのと3人だから喋りにくいなってる。わら、弾当たってたし。弾当たってたよね。うん、誘われたらね、やっぱなんだかんだでさ、やっぱ VTuber さんって Apex やってる人が多いから、誘われた時にやれるぐらいにはしときたいんだけど、なかなかね。うん、で、明日は、さっきも言ったんだけど、マホリコゲームズで Apex になります。うん。リコちゃんも上手いからね。前回そんなに。そう、前回ね、本当にね、気づいたら死んでるみたいな。猫さん坊さん無料出しハマれば面白いからね。うんうん、そうね。そう、やれたらね、そのうちまたあれね、エイペックスもね、うまく回せばリスナー参加もできなくはないからね、そういうのも。うん、私は自分の配信でやるのはね、リスナー参加でやりたいな。猫さん坊さん、あと5回もやればやりながら喋れるかな。ガン音もな、ずいぶんかかったからね。うん、今が一番喋ってるっていうね。今日はいい感じに喉を休められたと思います。猫さん坊さんわらわら。うん、いやーというわけで、うん、今日のところはこれで締めようか。
あ、それで一応今週の予定なんだけど、一応出しとこうか。ちょっと待ってね。猫さん坊さん、じゃあおつまほう、うん、お休みやで。ちょっと最後にあの、今週の予定だけ出させて。はい。あ、出た。はい、今週の予定です。まあ、今日エイペックスやって、で、明日マホリコゲームスで、水曜日に、あの、小町さんとガオンをやります。それで、あと、木曜日は、いつものミドラ配信です。で、あの、一応、金、土、日、ガオン、FF、ガオンという形で入れてあるけど、一応見て、その日の気分でまた、あの、変わるかもしれない。ここはソロだからね。あと、日曜日は、ま、久々にガンプラ配信やるかもしれないということで、今週も、猫さん坊さん、はい。よろしくお願いします。早急さん、今週はガンオン多めですね。なるべくさ、週3ぐらいガンオンやりたい、コラボも含めて。やっぱりなんだかんだで、わかったよ。やっぱり私のメインはガンオンだよ。だからね、そこには力を入れていこうかなというのは思ってます。それでは、今日も。猫さん坊さん、せやな、わら。うん。やっぱりメインはガンオンだからさ。うん、そこは頑張るよ。それでは、今週もよろしくお願いします。今日はありがとうございました。おつまほでーす。おやすみなさーい。